2018年夏教育 YouTuber 座談会です。どうもどうも。製造でございますね。もうちょっと入りましょう。あ、もうちょっと入りましょう。記念写真館がありますよね。はい、先生、そうですね。かっこいいですよね。もう、ね、あもう初めてお会いしました。そうですね。はい、先生は、はい、他の3人はこれまでも、ね、顔合わせたことがあって、そうなんですね。はい、先生は、はい、初めてですね。そうなんですね。ちょっとじゃあ最初は軽くこう、はい、自己紹介というか、皆さん、はい、人となり、まあ4人ばっかりですけどね、僕以外は。いやじゃあちょっとやっていきましょう。じゃあまずはこう、もう今をときめく、ときめくのはどっちが、どうだったか。みんなときめくのね。みんな昨日まあ昨日じゃないのかな、昨日イベントがあったんです。先週発売で、先週、はい、ご自身の 初ですか、初の著書ですね。初の著書を出された、はいはい、ヒストリアムンディ先生です。ありがとうございます。ムンディです。本を出させてもらいました。一度読んだら絶対に忘れない世界史っていう本なんですけれども、年号を一回も使わずに歴史の流れが分かるよっていう本です。まあ、このように歴史の授業のチャンネルをやっています。よろしくお願いします。ムンディ先生、チャンネル登録者数何人ですか？2万8000ぐらいですかね。はい、3万大体3万ですね。まず3万いければいいなっていうふうに、年内ぐらいには。でこれがもう何万部売れたって言った？これがもう人生上げといて、ごめんなさい、2回増刷がかかって、2万2000部ですかね。もう1週間で出ていますので、ぜひなんか手に取って、手に取るだけでいいです、買ってくださいとは言いません。ほぼ言うてるよ。手に取って開いて戻しでいいので、手に取ってください。よろしくお願いします。はい、買いたくなるでしょうね。チャンネル登録者もほとんどが買ってるってことじゃないですか。あ、そういう理屈ではない。そういうことではないと思うんですけれども、はい、いやでもやっぱ年号をあんま使わないっていうのは本当は素晴らしいですね。はいはいはい、やっぱこうより後継じゃない先生が、そうですね、ストーリーで、なんですかね、ストーリーで基本書いているので、年号は一回も使わずに、はい、読める本を目指しました。ありがとうございます。そして、はい、皆さんから見て、はい、右側ですか？はい、もう知らない人がいない。いや、いるでしょ。教育 YouTuber の本当にパイオニア中のパイオニアですね。もう数学といえばこの人ということで、やる気先生で。こんにちは、中村です。やる気先生こと中村です。本来は塾、岐阜県でやってて、今日お招きいただいて、ね、旅行がてやってきたんですけれども、まあ、塾でやってて生徒さんの成績が実際に上がった方法をこう YouTube にずっとシェアしているという感じで、また、最近は授業動画やってなかったんですけれども、まあ、大学入試改革に合わせて数学がこれまで以上に意味が大事になると思ったんで、また作り直してます。よろしくお願いします。お願いします。マルキ先生はチャンネル登録者数何？僕も2万7000ぐらいになりますから、ね、多分、はい、すごいですね。万ってすごいですね。想像を絶する数ですよね。今この目の前に1万人いたら、ね、ちょっとね、本当ですね。そうですか。いや、まあ2万人の時でね、やる気先生の授業でも実際に大学に受かったって言って、あ、よく言っていただきますね。もうぼちぼちたくさん出てきているところですよね。もうそういうコメントもいっぱいいただいてる。やる気先生は、はい、本出されてませんでした？出してます、ひっそり。ひっそり、ね、ひっそりと、去年に、はい、あれですよね、質問が自由にできるっていうやつですよね。そうですね。やっぱりまずはできるだけ動画じゃなくて本で理解してほしくて、うん、で本で理解できなかったら動画見てくれって QR コードつけてて、うん、それでもわからなかったのもいつでも質問してくれっていう、そういう本です。質問し放題がついてる。そうですね。ということです。はい。いや、それ例えば一冊いくらなんですか？それ何だったら1,500円、2,000円。そんなもんですよね。はい。それで中村先生に質問し放題。家庭教師
し、見たいのもあるんですよね。LINE とかでやるんですか？いや、もう YouTube のコメント欄に質問くれば、そこにちゃんと返す。なるほど、はい、ということですね。はい、そして、ついにあの、我々も今日初めてお会いできて、恐縮しっきりですけども、いや、あの3年越しで声かけて、そうですね、ずっと声かけていただいて、そうですね、そう3年っていう足首3年ぐらい経っちゃうんですね。そうですね、どんだけ失礼やねんっていう話なんですね。違うんですよ、僕も我々もこうやっぱある程度の準備ができてしまうとこう恐れ多くて、いいですね。というわけで皆さんご存知ですか？まあ、自分チャンネルでもやるそうですよね。メインは配信さんチャンネルなんですね。ムンディ先生のチャンネルの人たちはご存知ですか？この方ご存知ですか？ハイチ先生ご存知ですか？そりゃそうですよね。そうですよね。はい。まあ押しも押されぬこの日本の教育優秀話題のトップに君臨する。これ多分あのうちのチャンネル見てる子、後でどっかに動画で話すけど、すげえ今日ハードル上げてくるの。すごいのかな。持ち上げてくれくださるんですけどね。順番一つ入っております。はい。よろしくお願いします。あー緊張してきた。やりやすいしてください。はい。ハイチ先生の、まあ、ハイチ先生のもう解説とかもちょっと、ね、やばくて、ね。いやチャンネル登録者数は何人ですか？今すでに43万ぐらいを。すごいですね。ありがとうございます。はい。え、こんな感じか。いつからでしたっけ？いつぐらいから上げ始めたんですか？自分はちょうど今7年目なんで6年、はい、6年と2ヶ月かな。へえ。コツは何なんですか？コツ、コツ聞きたいですね。チャンネル登録者増えるコツですね。はい、僕が聞きたいところですけど。そうですね。では、まあ、多分動画の本数はものすごい多いので自分は。で、まあ、いろんなねチャンネルありますけど、多分中学生をメインでやってるチャンネルがあんまりない。そうなんですよ。ですよね。で実際まあ。これ裏話してるあれですけど、中学生高校生どっちが伸びるんですか？高校生の方が伸びるんですよ、自分のチャンネルの動画にしても。なるほど。まあこだわりで中学生をちょっときっちりやりたいと思って、うん、まあ、時間かかりましたけど、5教科全部やってますね。全部やってるので、ね、多分それがまだ珍しいっていうだけだと思いますよ。はい、いや、それとまあクオリティですよね。すごい誠実やもん。これ伝わるんやと字綺麗ですよね。なんかこう褒め殺しみたいになっちゃうんですけど、あのね、はい、全部綺麗、うん、心も顔も字も全部綺麗やから、全部綺麗。これ今度7放送したら俺一人やるからさ、じゃあちょっといろいろ話そう。この時の回についてハイチ先生のチャンネルでハイチ先生褒め殺すって。ハイチ先生がいない人は我々もない感じですよね。まあそれはそうですね。最初その、あれを道を作ってくださったので、本当に、はい、だから本当に、まあ、将棋の世界でいうと羽生先生みたいなもんで、もうあの人すごいなって思ってたらもうどんどん行っちゃうから、はい、寝ちゃいそうだよ。褒められることってないじゃないですか、普通にやってて、一人でやってると、なかなか、もう褒め殺しですよ、本当ですよ、これは、どうしましょうか。でも、ほんまにちょっと初めて会うときはドキドキしたけど、はい、本当になんか、はい、チャンネルのままやって安心が。あ、本当ですか、したくなかったで。はい、カメラ回ってないところでは、そうそうそう、だったりとか、あ、しないと。で、また海外の疲れとかもあって、不機嫌とかになってたら、どうしようかなと思ってるけど、全然。別にみたいな。別に。まあ、先日まで外国に。そうですね、ちょっと YouTube のイベントで海外行かせてもらってましたけど。クリエイターイベントなんかも呼ばれちゃうっていう。そうですね。それは、どうやったら声かかるんですかね。すみません、もう今日はね、ちょっとまだね、なかなか慣れが私になくてね、ちょっとウェブカメラになっちゃってるんで、ムンディ先生の壁だと、ドラマスクさんがちょっと切れてますよっていう、もうちょっと寄りますか、もうなんかもう、本当に記念写真みたいになっちゃったよ。はい、あ、こっち、おはよう、ムンディは4時まで。4時まで、あの16時までですね。これ16時まで、16時まで予定しています。白熱したらちょっと延長するか、はい、そうですね、はい。そうなんですね。何人ぐらい今見てるんですか？今230です。230？こっちなんか普
二人が待機して、していますのままになってるのはなんでだろう。更新ちょっとしてみますか。これでどうなるかな。61人です、こっちで。じゃあ全部で300人ぐらい、はい、全部で300人ぐらいですね。すごいですね。面白いなぁ。はい、これ、自分初めてなんですよ。多分生放送を誰かとするのは多分なくてですね。はい、はい、あ、先生、意外とないです。自分一人でやってるばっかなんですけど、これ緊張しますね。いやいや、これ多分一人の方がすごいやりやすい、やりやすいというか、緊張が褒め殺されてるからさ。いや、そこまでです。こうはなるだろうなっていうのはありますよね。変ってなってください。変にならないです。というわけで、まあ、まあ、座談会ってことでですね、はい、まあ、一応お題とかもいろいろ用意してるんですけど、はい、まあ、それは、はい、もちろん、ね、トラマスクさんは自己紹介を。僕は言ってます。あまりにも雑草みたいな存在ですから。いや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 。どんな存在ですか。じゃあ、トラマスク先生です。どうぞ。私は、そうですね、トラマスクと申します。ね、普段は医師なんですけどね。まあ、横で、横で、一応ウェブ講師みたいな活動もさせてもらっていて、でも、まあ、まあ、もうこのクリエイティビティで言ったら、もう、こちらのお三方には全くかない、もう、チャンネル登録者数もね、そんな万になって、到底届かないと思いますから。ただ、まあ、やっぱりこのバラバラに存在しちゃってるこの教育 YouTuber さん、みんな一人一人すごくいいものを持ってるんですけど、バラバラに存在してると、やっぱ各生徒さんたちがね、こうリーチできる情報っていうのは限られちゃうので、まあ、なるべくこうみんなで一緒にね、こう集まってやろうよっていうことで、まあ、マナビっていうですね、サイトを、ね、運営させてもらってます。まだちょっとバグが残ってたりとかですね、不完全なところありますけど、まあ、今年中、あとは少なくとも今年度中ぐらいにはノーバグな状態にね、持っていけると思ってますので、まあ、ぜひ、まあ、中学生の人も、まあでもコンテンツありますけどね、活用いただければすごい嬉しいなと思いますね。生旅知ってるかな、小野さん。今、コメントで素顔が見たいって。素顔が見たい。素顔見たい。素顔なんか素顔見たい。結構ありましたよ、コメント。マスクは、マスクが本体ってことに一応なってる。マスクが本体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 。人間に表現したっていうのが、そのが世界が古い学びからの一応設定になってる。そう、学生たち。まあ、今、設定言いましたけどね。設定、設定ですよね。設定って言っても。だからそうですよね。これがもう素顔なんです。もう遊園地で着ぐるみショーって言ってるぐらいなんですよね。そうそうそう、設定っていうのは。そうです。呼び乗りくんね、コメントしすぎやから。呼び乗りくんも今度参加しますから。あ、今度来てください。はい。ちょっと意外とね、カメラ4人ギリギリってことが。あ、わかりましたね。5人目だとここですよね。呼び乗りくんは。ね、じゃあ私抜いて呼び乗りくん。そうです。そうですね。というわけで、まあ、タイミング的にはですね、この2018年夏の最後ということですので、まあ、この夏を振り返ったりですとか、あとはこうユーザーの皆さんがですね、夏以降、2学期から、まあ、一応受験生も結構ね、見てるんじゃないかと思いますから、どんな風に過ごしていくかね、そういったお話ができたらいいかなと思うんですけどね。どうでしょう、今年の夏どうでしたか。もう夏期講習ばっかりでした、僕は。塾の。やっぱり塾経営だと、夏期講習付けは。ムンディ先生、どうでしょう。あ、そうですね、まあ、本を出せたっていうのが良かったんですけれども、あとは、やっぱり、まあ、部活もあり、私、ね、学校の先生なので、いろいろやって、はい、まあ、それはそれで夏はいろんな、合宿とかもあるし、忙しい時期なので。そういった感じで、なんか授業以外でも生徒と接するのはとても楽しいですね。そう考えると、なんかあれですね、普段のバックグラウンドがみんな違いますね。みんな違うですよね。塾の先生、高校の先生、先生、はい、教育 YouTuber、はい、ガチの教育 YouTuber、はい、マジ先生、夏はどうでしたか。夏ですか、なんか忙しかったですね。あ、気づいたら終わってました、夏は。ありがたいことですけど、はい、まあ、とにかく暑かったですね。今年は今日も暑いですよ。そうですね。あ、でもこうやってファンに手を振ったりとかってこういうとこが、あ、なるほど。いやいやいや、ポイントなんです。ポイントじゃない。え、これ1個さっき拾いたいコメントあったんで、言ってください。これ、まあ、最近多い質問でもあるんですけど、多分夏休み頑張っ
じゃないですか、頑張ってきた方が多くて、やってるんですけど、まあ、これからテスト来ますよね、模試があった時に、やってもやっても伸びてる気がしないっていう感覚って陥りますよね、やっぱり。で、それを、まあ、どう考えるとかっていうのがなんかあれば、これぜひお聞きしたい、お聞きしたい、ね。みんな経験しますね、それ。そうですね、スランプ的なもの。これでもやっぱ塾講師、中村先生、なんか、そうですね。やっぱり僕自身もずっと勉強は続けてるし、スランプっていうのは絶対あるし、心理学用語にもなってるんですよね、プラトって。そうです、そうですね、光源効果ですよね。心理学用語になるぐらいってことは誰でも経験することやから、うん、まあ、まず一つはその方法が合ってるんかっていうのを、ね、専門とされる方に見てもらって、合ってるならもう気にせず突き進む、勉強続けるしかないですよね。やっぱある日急に、特に英語の長文とかはそうですね、ある日急にボンって上がったり、数学の応用とかもやけど来るから、僕は生徒さんにはようそう言ってますけどね、誰でもあるよって、あの学び英語の広松先生、はい、広松社長さん、あの勉強がしたくてたまらなくなる本って言ったんですけど、その中の一節に、まあ、スランプとかを経て、突然どっかであの伸びる瞬間が来ると、それをあの、あれが来るって表現するらしいんですよね、あれ、あれ、そのタイミングをあれと、あれが、いつかあれが来るから、あのそれまで進歩だっていうのがあってですね、ですからあれが来るんで、大丈夫です、あれ待ちを、あれ待ちで、待ちですよね、本当そうですよね。ただ途中でやめちゃったりすると、うん、ミネアって言ってやめちゃったりするとダメなんですけどね、やっぱ何気にやり方が間違ってるっていう場合もあるから、そうですね、例えばうちの塾生でも常に言ってるのはやっぱ小テストとかやるから、あのちゃんと覚えるんやけど、意味の部分すっ飛ばしても、このプリントの真ん中の方にある問題から答えはこれみたいな、それを覚え方したら絶対にテストでは使われへんから、そうですね、やり方は大事、正しいやり方を続けていれば、いつかあれそう、絶対ね、途中スランプあるけど、必ずあれが来ますよね、あれがどうですか、そうですね、なんか、中村先生、矢吹先生と一緒なんですけど、よくこうホームルームで言ってるのは、やっぱりこう赤の方がいいですかね、赤の方がいいんですかね、やっぱりこう、こう頑張ると高原の時が来るんですよね、こういう横の時が。だけど人間こういう風に伸びたいんですよね、気持ち的には。見えますか、こういう風に。だから人の気持ちはこう伸びてると思いたい、こんだけ勉強したんだからこんだけ伸びてるだろうと。だけれども人がこうポンってやっぱりあれが来るんですよこういう人の能力ってある程度貯めていったらポンって伸びるもんです。あの自転車運転する、運転チャリンコに乗れるっていうのはポンってできて、あとは絶対乗れるんですよ。ピアノとか音楽、自分も音楽やってるんですけど、うまくいくときってポンって伸びて、あとは辛いんですよ。だからこの時期は調子がいい時期で、この時期は調子が悪い時期なんですよ。だからこれを耐えてるとポンって上がります。だけどまた調子のいい時期から調子の悪い時期に来るんですけど、そういうのが交互に来るので、まあ、そういうところをちょっとあの頭に入れながら、もう苦しい時こそ伸び時だっていうふうに考えるといいんじゃないかなと思います。はい、めちゃくちゃ勉強になりました。中村先生入れてます？はい、ごめんなさいな、もう書いちゃって、はい、素晴らしい話、もうなんか今日これだけでも聞く価値ありましたね、夏休み落ちりがちですもんね。落ちりがちですよね、はい、僕があとちょっと思うのは、結構まあやむを得ないと思うんですけど、どうしてもあの予備校とか塾の先生っていうのは、模試たくさん受けろっていうじゃないですか、それはこうなかなかやる気のブーストがかかんない、あの人たちが多いから、模試で危機感を感じるようにたくさん受けろっていう、まあ、それはそれで正しいんですけど、それやると結局要は今のこの階段状に上がっていくところの途中のところで何度も受ける形になっちゃうから、そうするとあのプラトンのところで2回3回押し受けて、何も伸びてないっていう感じやすくなるんですよ、
だからさっき の, あのやる気先生がおっしゃったのと同じで、正しいやり方をやってるんだったら、個人的には本当はあの模試っていうのはちょっと絞って、あのこうある程度伸び切ったところで受ける方が伸びを実感できるんですよね。だからちょっとこうあの高頻度に模試とかを受けさせられてるっていう、こうかわいそうな子どもたちの実情もちょっと影響してるのかなと思うんですけど、ね。そうですね。いい話できましたね。ハイチ先生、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 いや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 、スランプの時もう、いやもう全部言ってもらったら大丈夫ですよ。なんで大丈夫ですよ。いやいやいや、ハイチスランプの人とかよく相談ないですか。あ、あります。まあそれがあったんでちょっとお聞きしたいなって今振っちゃったんですけど、話をね。ハイチ先生自身はスランプとかでもやっぱ、あったっていうんですか、過去。あ、あります、あります。なんか勉強もそうですし、仕事もありません。YouTube アクションもありません。伸び悩む時期みたいなのがありますけど、なんか、まあ、さっきあの森先生おっしゃったように、うん、こうずっと登んないんですよ。平均なんだろう、平均じゃない比例して登っていかないんで、まあ、階段でね、こう、どんなに頑張っても停滞したりとか、頑張っても下がる時もあるじゃないですか、あってで、うまくいかないんですけど、まあ、足を止めたら何も変わらないので、そこはもうきつい時ほどやるんです。仕事量も勉強も増やそう、そうですね。そうですね。絶対になるって決めてて、なんだろう、いい方に持っていかないんだったら、いい方になるまで動けばいいだけなのだと思ってるんですよね、自分は。だと思うので、かな。そうですよね。気持ちとしてはもうやった分だけ上がってほしいんですけどね。ちょっとタイミングが遅いんですよね、我々が考えるよりも。きついときほど頑張るってシンプルでいいですよね、でも 実際そうやし、きつけりゃ頑張れって、もう、一番鍛えられますし、そうですよね、いいですね、どうですか、ね、他に皆さん、コメントとか、お題とか、お題トークあります？夏休みあんまり頑張らなかったですけど、間に合いますか、間に合いますか、間に合いますか、か何に対してやろう、まあ、受験ですね、きっとね、まあ、レベルにもよると思うんですよね、現状とその志望校ラインがどのぐらい離れているかっていうのもよると思うんですけど、ギャップがどれぐらいあるかですね、そうですね、間に合わないかもしれない、間に合うかもしれないけども、まあその自覚があるなら、もう地平道を張り切っても頑張るしかないと。まあ、どっちにしろやらなくちゃいけないから、その辺なんかあんまり敏感にならずにもうやるしかないなって、そうですね、こう自分はそのなんというか、あんまりいろいろ考えてから勉強するなと、鈍感に始めろと、なんとなくやっていけってよく言ってますよ、もうやるしかないので、じゃああなたはやらないのって言ったら、あ、じゃあいつかは、あ、じゃあ別にどうせやらなきゃいけないんだったらってちょっと思ったりするんですよね、その前に何をやるかが明確になってない人もおるし、何をやるかが明確になっている人はそれやらなあかんし、そもそも明確になってへん人は相当厳しいから、まず何をやるか、何をやるかを決めろと、そこですね、ここは絶対大事ですよね。その話で言うとですね、あれですよ、やっぱりあの教材単位で決めるってことを私はお勧めしたいですね。例えばどこどこ大学とかどこどこ高校に行きたいっていう目標はまあ立てるとして、それってまだすごい抽象的なんですよね。それを受かるために何をしたらいいのかっていうところまで落とし込んで、初めてやるべき勉強の内容っていうのが決まってくるん でそこですごい情報っていうのが大事になってくるんですよね。だからまあ、あの地元の塾の先生とかがそういう役割を担ってくれる、ないしはまあインターネットとかで一生懸命調べてもいいと思うんですけど、まあ、君の今のレベルからじゃあそこの学校に受かりたいんだったら、この教材とこの教材とこの教材を仕上げなさい、そこまで決まれば、逆に言うとその教材がちゃんと完遂できるかどうか、が受かるかどうかっていう、すごいシンプルな等式で決まるので、そこまで落とし込むってことを最初にやってほしいですよね。なんとなくなんか頑張んなきゃとは思ってるけどもっていう感じでだらっと進めていくと、あの大体だね。もしも自分らがじゃあ夏休み何もせんかったと、今から受験に向けて、でも心を入れ替えてやるわと、その時の最短距離って何なんでしょう、何でしょうか、先生。え突然教材的な話ですか、
まあそう、教材でもええし、うん、いきなり書くも無理じゃないですか。ああ、それは歴史で言えばやっぱこれですか。もうこれはこれはでもそうですね。どうでしょうね。いやでも実際いいと思いますよ。でも、うんとうん、やっぱり、うん、平で本を読むのって結構大変なんですよ。うんうん、だからあの良い動画のリソースがあるんだったら、うん、それを倍速とかで、あ、倍速大事、倍速、そうですね、本当に大事、それをとにかく、うん、あの入れないと、動画倍速で見るっていうのは新しい やり方っていうか、それで多分結構伸びてる方いるので、はい、うん、動画を倍速でやるだけでも効率は倍になりますよね。動画を知らない人から見ても単純に、だからそれはなんかちょっと新しいかなって、うんうんうん、そうなんですよ。やっぱりうん、まあ、僕は自分のコンテンツではいつも言ってるんですけど、うん、まあ、勉強っていうのはインプットとアウトプットの順番でやらないといけないんですよね、うんうん、結局そのなんか試験場で出すっていうのはアウトプットなんですけど、うん、まあ自分の中から何かを出すってことは先に何かしらインストールされてないと話が始まらなくて、それでインストールする効率の問題ってことになるんですけど、まあそうするとやっぱり本よりはやっぱ動画の方が早いですね。ただ動画だけでもダメなんですけど、やっぱり座学の本っていうのは絶対どっかで伴う必要があるんですけど、プリント系はやっぱり、うん、まず基礎を動画なりでインプットして、うんうん、そうですね、それでそれの類題とかをプリントとかでインプットして、ね、過去問でもいいですよね、うん、いいと思いますよ、ね、うん、その時期だったらもう、うんうん、で過去問でダメあったとこ問題集とかに補強したら OK ですよね。過去問って結構こう大事にしたいっていう考え方の人もいると思う、まあ、最後のなんか調整チューニングに取っときたいっていう人もいるんですけど、まあ、特に今みたいなちょっともう遅れてるような状況だったら、うん、さっさと手つけちゃったらいいと思いますけど、うん、逆に言うと過去に出てる問題なんですから同じ問題出ない、うんうん、まあね、その学校から、うん、ハイチ先生だったらどんな風におすすめしますか、はい、あと夏サボっちゃったあと実質4ヶ月ぐらいしかないんですよね、実は。前や、あと半年っていうイメージみんな持ってるかもしれないですけど、まあもう1月入ったらもうセンターなんで、4ヶ月くらいしかないですよね。まあもう無駄にしたって言ったら悪いですけど、まあ夏休みうまくいかんかったってなって、そんな時間帰ってこないじゃないですか、もう。過ぎちゃったもんしょうがないんで、じゃあ残った時間でどこまでできるのっていうとこだと思うんですよね。まあ、皆さんおっしゃるように、どれだけ時間かけるかももちろん大事ですけど、じゃあ何をやるのかっていうその方法論がすごく大事で、さっきで動画でまず基礎ができてないのに応用からパッパパッパやったって伸びはしないし、逆に基礎固まってるのに基礎のものいっぱいやってっても、いや、今それじゃないよねってやってしまうから、まあ、特に、まあ、自分のチャンネル中学生も結構多いんで、中学生だとちょっと難しくなってきますけど、まあ、自己分析して、今の自分にまず何が必要なのかっていう勉強面で、いろんな科目によって違うと思うんですけど、それが、まあ、つかん、まあ、自分で把握して、でそれが合ってる合ってないは分からないですよ、正直。でそれはベストはないじゃないですか。だけど、自分が今これ足りないなって自分では思った。じゃあこれをやろうって言って、それを突き進んで、あとは時間かけてそこにエネルギーと時間かけてやれるかどうかが大事なんで、まあ、夏休みこうね、嘆く方いると思うんですけど、まあね、過去を振り返ってもしょうがないんで、今できることなんなのっていうのを考えるのが大事かなと。で仮に間に合わなくて、うん、まあ、浪人することとかが決まったとしても、うん、はその 4,5 ヶ月間をちゃんと勉強してたかどうかは多分その次の1年に相当な差で出てきますからね、うんうん、ということですかね、うん、今空間付けできないって書いてる子がいたんですけど、はい、もうその空間付けできないって分かってることも1個の武器なんですよね。伸びしろがそこにあるんですよね。その通り、その通り、うん、それってすごいことで、うん、じゃあそこやろう、もちろん苦手なところやるのってしんどいんですけど、うんうんうん、でも逆にそこじゃできないって分かって、うんうん、できるようになったら確実にレベルが上がるから、うんうんうん、じゃあそれをやってください。
ねっていう、うん、なんか油断したら好きな問題ばっかやってるので、あ、そうですよね、うん、何が悪いでできた気にもなるし、うん、得意な気にもなるけど、実は苦手をね、うん、無視してるからもうずっと横ばい、うん、そうですね、うん、本当に分かってるだけって、うん、でもでかいですよね、うん、空間付けが苦手とか、そこまで分かってるんだったら大丈夫ですよね、うん、一番指導しにくいのは何が分からないか、まあ、そうですね、まあ、その場合はあの逆にね、真っ白なキャンバスに俺を信じろって言って、まあまあまあそうですね。ただ自分が自分のよく言うのは、自分が自分のコーチだったらまずなんて声かけるっていう、何から声かけるっていうようなことをやると少しこう目線が上がるから、ちょっと客観的に自分を捉えられるかなっていう感じですね。そうですね、うん、そうですね、うん、さっきあとコメント気になったのが、基礎から応用行った時にできなさすぎてへこむみたいな見たんですけど、普通じゃないですか。普通です。あ、そうですね、それはそうか。次のレベルのことやってねえから、最初うまくいかんねんから、またそういう基礎の時と同じようにね、何があかんかったんかなって考えたり、この問題もし友達に聞かれたらどうやって説明しようかって考えたりして、でまた24時間後に解き直ししたりして、全然へこむ必要はないんちゃうかな、うん、普通だと。普通の基礎から泳いでできひんの全然普通かなと。山口先生どうですか。まあ、そうですよね、応用問題が通用しないという悩みに対する、うん、まあ、メンタル的には、うん、山口先生おっしゃったように、まあ、みんなそうだからまずは気にする。そうですね、でも社会科の場合は割と、うん、基礎応用の境目がそこまでないので、やっぱり知識をその、ある勉強がうまくいっていけば、もう応用もその延長線上にあるので、そのまま頑張れっていう感じですよね。確かに蓄積でそのまま、うん、そうです、蓄積がやっぱりものを言うので、はじ、い、先生はいかがでしょう。そうですね、なんか全部言っていただいたので大丈夫かなと思って、どんどん拾いたくなっちゃうんですよ。なんか拾いたくなりますよね。でまあ、社会のプロフェッショナルがいるんで、個人的に社会のやつすごく聞きたくって、ちょっとあの中学生向けの話でも大丈夫ですか。あ、だから、そうですね、僕はホワイトボードを使うんですけど、やっぱり、勉強した後に例えば徳川家康っていうふうに書いてみて、徳川家康にもう本当に簡単なもんでいいんですけど、徳川家康から連想されるものはこう江戸時代とか、その習ったことを、何も見ずに白紙、うんうんうん、白紙にちょいとひっくり返しておくんですよ。今日習ったなっていうところを5分でもいいから、徳川家康、秀吉ですよね、秀吉とか、あ、関ヶ原って習ったなって、このぐらい多分習うと思うんですけどね、こういう関ヶ原とか、まあ、大阪の陣とか習うかもしれない。こういうところをちょっとこう、関ヶ原って誰と戦ったかなって、石田三成とか、でもし、もしこうその白紙からは難しいんだったら、教科書ひっくり返して、こういうふうにつないでみてもいいです。そういう関係性がとっても大切なので、これを5分、10分やっていって、この記憶があるうちに問題とか解ければ一番いいんですけど、ただやるだけでも相当あの力になると思いますよ。今までこう教えられるから、多分順番でこうだと思うので、それを自分の記憶で、この人間のなんかこれ、この人間のこれって言って連想する言葉をどんどんつないでいくといいです。もうとってもうちの塾生でも、はい、社会とか歴史が得意な人は、この全体像をキーワードで整理するっていうのはすごいやってる。先生もこっちに。そう。これね、話一般化するとやっぱこのつながりの部分っていうのはすごい大事で、あの、まあ、さっき基礎ができてるけど応用に通用しないっていうあの悩みがあったと思うんですけど、まあその実はこれってまあ言い方変えると理解ってことなんですよね。この一個一個のワードだけを頭にこの辞書的に入れてくるっていうのは、まあ、いわゆる暗記ってことになるんですけど、その知識が一個一個分断されてるわけじゃなくて、こう有機的につながってるっていうのは理解してるっていう状態なんですね。そうですね、問題の聞き方は、徳川家康っていうのを聞くときに、例えば江戸に幕府を開いた人は何ですかっていうふうに、その
前の説明文を説明文からこれを聞くので、だから何かとつながりがあるんですよ。とにかくこう江戸っていう言葉につながりがあったり、例えば豊臣秀吉の後関ヶ原の戦いで勝利したとか、そういうようなこうそのものを聞くのにその隣の言葉から始まるので、だからこういう方法すごく大切なんです。はい、応用問題っていうのは、要は教科書に載ってないかもしれないけども、うんうん、じゃあそういうふうに推察すると、うん、これちょっと考えてもらえないと、どうなるかっていうことですね。だからここでこの教科書に載ってる内容の暗記物でもこの理解をするように有機的に覚えていくっていう癖、深い理解をするっていう癖をつけておくと、そうですね、この応用っていうのはその補助輪付きの、なんていうかこの応用行為みたいなものを、じゃあ試験の本番でね、やってごらんよっていうのが応用問題なんで、ここはやっぱり引きずるのがね、ポイントですよね。やっぱもう数学、理系科目だったらことさらそうですから、割とよくまとまってる参考書みたいなのを買って、なんか自由時代じゃないけどなんかそういうのあるじゃないですか、中学生でもそのページの言葉をつないでみようっていうことをやって、そんな時間かからないと思うので、それだけでも点数ずっと伸びると思いますよ。僕なんかはもうまあ数少ないですけど、指導してくれっていう人はやっぱ医学部受験生です。そうするともう僕が求めるのはこのレベルではない、自分が先生になったように、うん、自分で自分に説明できるようにしなと、うん、だからもうまさに、もうムンディ先生がレクチャーするように、自分で自分にレクチャーするように、やれと、それだともう、まあ、絶対伸びるんですよね。ただエグいですよ、めちゃくちゃ時間かかりますし、労力はいりますけど、まあ一度身につけばもうそういうことです、ね、一生ものの財産になりますからね、うん、そうだ、ハイチ先生がコメント拾い係になっちゃってて、ああ全然すごい無駄遣いしちゃってる気がする。全然全然いいですよ、いいですよ。どうすれば勉強楽しくなりますか。あ、まあよきますよね、勉強楽しくなりますか、まあ、モチベーションが上がりますかかもそうですけどね。はい、先生じゃあお願いします。え、自分先陣を切りましょう。ここ勉強楽しくなりますか。楽しい、いや、勉強楽しくしたいんだったら勉強で言えば分かる瞬間が一番楽しいと思うんですよね。あとはテストの得点上がるとか、やったことが身になるっていうのが、まあ、その経験が楽しいになると思うんですけど、自分そんなに楽しくなくてもいいんじゃないかと思って、うん、本当に思う。そうそうそう、それは、いや楽しい方がいいんですよ、いいんですけどね、そう、でも言葉なんてもね、そう、楽しさに、楽しいって思えなきゃ頑張れないことではないし、頑張らなきゃいけないことだから、ただ、割と、まあ、自分がよく言うのは、その1日なんか勉強するじゃないですか、そのまあ寝る前とかでもいいんですけど、まあ、その日頑張ったことをまあ振り返ってくれと、で自分がちゃんとその日頑張ったんだぞっていうことと、その昨日よりは何か新しいことを覚えて眠りにつくから成長して終わってるんだよっていうことは確認してほしいなっていうのはすごく思っているので、まあ、絶対伸びてますもんね、何回やったら絶対伸びてるんやから、それは認めてあげてほしいね、自分もちろんこう身についてない感覚というかやってるんだけど、ただ多分長く勉強すればするほどいろんなことやってるんで、あ、最初の方忘れてるんじゃないかなとかっていう感覚になると思うし、で実際忘れてることもあるじゃないですか、じゃあ大人でもそうですけど、なんぼでも忘れてる、そうそうそう、なんかどうぞ忘れてる、どんどん忘れてる、これはもう頭に残すことは諦めますあーそうだよ、そうそうですよね、うん、そのかっこいいですねはいですいっぱいありますか、皆さんも。いやでも忘れますよね、人間忘れる生き物だから、うん、本当、うん、忘れなくするには本当さっき言ってたつながりであったり、意味であったり、ね、流れであったり、あれをなんか単純な暗記文としてやるから忘れるだけで、やっぱりそこに何らかの、ね、意味とか理解とかつながりとかがあれば、結構忘れにくくなる。そのものやっぱり楽しようと思うと、徳川家康、徳川家康、徳川家康って唱えちゃうんですよね、もうそればっかり唱えちゃうけど、人間を覚える時でも、例えばなんとかちゃん、なんとかちゃん、なんとかちゃん、なんとかちゃんってこう顔写真だけ見て覚えるんじゃなくて、髪の長いとか声がちょっと高いとか、なんか少しこうなんか話してみるとこんな感じみたいな、そのものの情報が多い方が実は覚えやすいですよね。だからちょっと面倒くさがらずに、
徳川家康なら徳川家康のやったことをちょっと特徴みたいなのをいくつかやっぱり合わせて押さえてもらうと忘れなくなりますよね。特に歴史なんかはあれですよね、うん、やっぱその人物像って言ったらドラマ的な部分がもう結構ダイレクトに面白いところなんで、うんうん、まあ数学とかがね、数学とか難しいんですけどね、面白さを伝える、うん、だからあなんかだんだん伸びてる自分とか、うん、なんかそういうのももちろん一般的に通用するんですけど、でも文系の人ほど数学ってもしかしたらこれからいいんちゃうかって思ってて、あのやっぱ数学って世界共通の言語ってよく言われるじゃないですか、うん、で実際僕自身も数学やるときにやっぱ数式を日本語に直して日本語で考えて日本語で出た答えを数学語に直すみたいな感覚なんで、これから大学入試改革でもっともっと文章を読まされる数学になるし、むしろ文系の人ほどこう数学の意味を重要視していったら楽し意味が分かって楽しいし、単純に公式暗記より実際点にも結びつくんで、なんか文系やから数学ダメみたいな固定観念を捨てて、文系やからこそできる数学の解き方もあるから、数学に関しては実はちょっとこれからの方が苦手と思っている人は楽しくなるかなとか、あーなるほど、期待してますね、うんうんうん、テストがそうなっていくかな、うんうん、テスト勉強と、受験勉強っけ、なっちゃうね、なっちゃう、ごめんね、いっぱい書いてくれたのにテスト受験勉強どちらの優先した方がいいですか。あ、何じゃないですか、定期テスト、あの中間テスト、期末テストの勉強と受験勉強、その、まあ、期間、その時期ですよね、だから期末テスト2週間前とかなんだと、実力テストとかもありますしね。そうですね。どっち優先？まあ優先。僕の体験が一般化できるかどうかわかんないですけど、僕はもう定期テストとか全部して無視してましたけどね。ただそうなん、ただ大学受験のイメージですか？あ、そう、大学受験の。高校だったら、高校だったらちょっとこう、ちょっとこう目つぶってもう受験やんなよって言っちゃうんですけど。うん、中高で全然ちゃいますよね。内心があるとちょっと話は別です、ね、そう、そこですよね。でもそこはあと、なんか自分ちょっとあれ、なんか言い方が悪いですけど、定期テストって、うん、その内心点を取るためにやってるっていう感覚にもいてしまうんですよ、はい、割り切っちゃうので、はい、だからそれを取るため、それが受験で必要なら頑張んなきゃいけないし、もちろん、うん、それが武器になるから、うん、でも必要ないんだったら、まあ、赤点取ったらダメですけど、もちろん、まあそこはいいんじゃない。特に大学受験で、受験で使わない科目の定期テストの勉強の時間とかっていうのはちょっともったいないと思ってしまう人なんですね、自分が。そう、なので、まあそれはまあちょっと、その、なっちゃうのか分からないですけど、その状況にもよるかなっていう。高校中学でもちょっと違うかもしれないですよね。高校はちょっと変わりますよね。高校は、ほら、必履修、履修しなくちゃいけない科目で、受験に使わないみたいなのがあるから、ちょっと悩ましいんですよね。してるますね。ただ、もう、みんな30超えてますか？超えてます。超えてますよ。マジでそうなんですか？自分33ですからね。え、そうだな。33ですよ。今言うことしない。教育座談会。全然全然。皆さんもめっちゃ若い。パパですよね。そうだね。そうです。お父さんです。みんなだから。みんなパパ。みんなパパ。そうですよね。自分もですね。ああ、そうですね。多分本当 YouTube 見てくれてるみんなからすると結構珍しい絵だと思うんですよ。多分みんな見てる YouTuber ってやっぱバカいし、みんな10代、20代がおっさんが4人って言って、小持ちだからね。そうですね。相当珍しい。珍しい。でもだからこそこう伝えられることはあると思っていて、そう、なので深さが違いますか。やっぱりハイ先生喋ってて思ったけど、ね、同じぐらいの子供おるけど、やっぱもう子供できたら、なんやもう価値観が一気に変わるというか、そうですね、もう生徒さんのことも以前よりめちゃくちゃ好きになったし、本当になんかもう我が子やって思ったらもうね、なんか一気に接し方が変わるから、その辺はちょっとパパ YouTuber は違うかなという、はい、確かに教育系は特に教育系は特に、はい、子供と思とるよこの年齢になってくるとですね、やっぱ要は受験に関係なかった科目をもっとやっててもよかったなとかってないですか？だから本当はそうなるんですけどね、大人になると、本当はね、そうですよね。もう僕が現役の時は完全に無駄だと完全に思って割り切ってたし、実際多分戦略的にはそれが正しいんですけど、もう
まあでもそれは大人になってからいくらでも勉強する時間ありますから、うん、まずは割り切っちゃって。そうですよね、本当に集中力広いから、まあ、集中力集中力が強いそれいきますか集中力それそれ連打してました、はい、いろんな方見たいからね、集中力連打集中力、集中力を維持するにはどうしたらいいか、まあ、そうですね、集中力続かないっていうその悩み相談、これ動画で喋っちゃってるからな、これな先生、復習でお願いします。そうですね、やっぱりでもこれ逆に聞きたいですね、自分も多分皆さん意見があると思うので、この辺はみんなそれぞれのね、集中力が続かないとどうすればいいでしょうか。まず、ハイチ先生の以前の回答はハイライトで、いや、これでも皆さん先行きましょうよ皆さんぜひぜひぜひ先に、じゃあまた矢吹先生お願いします。あ、じゃあ僕もやっぱ要そういうやる気とかも言われて、集中力とかやる気を言われるんですけど、やっぱ集中力もやる気も僕はあの一回筋肉みたいに思えって言って、その力やから集中の筋肉とかやる気の筋肉がまだ育ってないんやから、あの最初は当然ないよと。で、腕立て伏せやるときにいきなり100回やろうとするんかっていうと絶対そんなことないやろ。まずは5回から始めて来週は6回にして7回8回ってやってるから、集中力とかやる気がないっていう自覚があるんやったら、ちょっと1回じゃあ10分だけ10分だけ勉強やって、でその時にあもっとやりたいと思って1回10分でやめて、そのなんかやる気とか集中力に左右される自分じゃなくて時間を守れる自分っていう見方して、10分で確実に勉強できるんだったら次は15分、15分でできるんだったら20分って言ってちっちゃく始めて少しずつ負荷を上げていくと、そしたらやる気とか集中力に左右されず2時間でも3時間でも勉強できるなら自分を作れる。これはもうまさにそうですね、うん、自分自身がそうやってできるようになりました、うん、冒頭にあのさっき言ったあの、うん、広政先生の勉強がしたくなってたまらなくなるみたいな、うん、はい、にも、まあ、あの広政先生東進の先生だったカリスマ講師だった時代があって、うん、やっぱりそういう、まあ、たくさんの子たちが集中力がないんですよね、うん、どうするかって言ったらもうまず家に帰ったらとりあえず机に座って着替えたりする前に机に座って鉛筆を30秒間だけ持てたというところからスタートするんですね。で30秒ってむしろ逆に30秒でいいのってなるんですよね、うんうん、生徒からすると、うんうんうん、そしたらじゃあ持ったついでに今ちょっと読むかみたいな、うんうん、でじゃあ今日は1分だけとりあえず集中できたっていう感じで順繰りに伸ばすと意外と早いですね、多分倍々な感じでできると思いますよ、うんうん、だって1分から2分、2分から4分、あ本当ですね、1分から8分なると思いますね。ノンディ先生どうですか。やる気集中同じですよ。なんかこうだからちょっとこう なんですかね、勝手に名付けてこう、まあ、15分とか20分とか続く時間をちょっと考えて、20分くらいだったらもうなんか5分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 ぐらいに分けて、うんうん、第1クォーター開始みたいな感じで5分やって、はい、でもう別の科目でもいいのでまずは第2クォーター開始みたいな感じでちょっとなんか名付けちゃってその時間帯を、うん、それでこうやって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 、うん、はい休憩みたいなハーフタイムみたいなそういうような、うんうんうん、なんかそのなんか細かく時間を分けてまずは30秒とかまずは1分っていうのを、うんうん、まあちょっとこう少しなんかちょっとテンション上げてそうですね、やってみましょうよっていうような感じの提案です。ちゃんとタイムキーピングするっていうのはすごい中間のものよく進められることですよね、はいはいはい、うん、私から言っていいですか、うん、あとね、物を捨てることだと思いますよ。集中できないってことは、うん、邪魔してるものだ。その集中をそらす何かが近くにあるんだと思うんですよね。ジャンプとかですか。ジャンプとかジャンプディスってるわけじゃないですよ、ごめんなさい、終焉しだからやっぱり漫画とか例えば受験勉強っていう少なくともその期間の間だけは、まあ、少なくとも断捨離するか、まあ、本当に捨てちゃわなくてもちょっと段ボールとかにまとめて、あもう親にちょっとあの封印しといてくれ。ああなるほど、うん、僕もあの高校生やっぱ高3になってから当時はやっぱポケモンとか、うんうん、あと格闘ゲームに僕その時ハマってですね、
一つなかなか一つもうちょっと後ろの世代になりますけどやっぱその攻略本とかやってちょっと読んじゃうんですよね。それを親に預けてっていうか自分でどっかに隠したんですよ。なんかすごい家の奥深くに。そしたらめちゃくちゃできるようになりましたね。で その後受験終わったら本当に場所忘れちゃって隠した場所をそれぐらい没頭したんですよね。だから環境作って大事ですね。そうそうそう、自分からそのちょっとでも集中やる気、集中をねそらすものはもう物理的に除いてしまうってことはやっぱ大事で、まあ捨てるのが嫌だっていうのであればそれこそ図書館とかね、自習できるこう雑念が少ないスペースに行って勉強するとかですね。そういうことですね。はい、先生はどうか、これは、なんとそう、いや、そう聞きたいです。いやでも同じ感じでって言いたいですね。同じ感じなんですよ、言ってることは。だからなんか自分はその集中続かなくてもいいじゃんって思っちゃう人なんだろうね。なんか確かどうしても時間で勉強量を決めがちじゃないですか。2時間勉強しようとか、でもその2時間勉強が例えば今日のコンディション的に2時間いけるときもあればいけないときもあるし、で得意な科目なら2時間いけるけど苦手な科目は2時間きついだろうって、その場合によって違うと思うんですよ。だからまずその今勉強しようと思ったときに時間じゃなくて量で決めろって、ここまでやろうっていう量を設定することが大事 で、さっき短くって言ってましたけど、それ量を盛らない、ちょっと頑張ろうっていう気持ちが出てるといっぱいやりたくなるんですけど、持たないんですよそのゴールまで。だからその少ない量で設定して、でもここまでは絶対頑張ろうっていう頑張れるところを設定して、そこまでいったらクリアみたいな。さっきの第一クォーターだと思うんですけど、で休憩して、じゃあ第二クォーター始まるときどこまで決めるかな、感覚がいいのかな。自分自身が集中力が本当ないんですよ。今でもそうなんですけど、仕事してても感じるので。じゃあまあ動画を作ったりとか、まあね、いろんな仕事させてもらっているときに結構時間かかることあるじゃないですか、仕事で何時間っていうのが。じゃあこれを終わらそうなんてやっても絶対無理なんですよ、途中で心が折れてしまうので。じゃあこの仕事のここまでをやろうとかって決めて、で分割して、自分今集中できるのがここまでだよなっていうのをまあ把握してやっていくっていう感じですかね。まあ、実際をまず決めて、そうだよ、ここまで集中力をこう伸ばすって、さすが筋トレじゃないんですけど、多分伸ばすことは全然できるんですけど、そこを頑張りつつ、今のこうできる集中力を把握して、今の能力で設定してあげるっていうのは、やってる感じですかね、自分は。勉強と筋トレって、本当に似てて、僕、なんか株価から、スターディーウォーカーっていうニュースメディアが最近新しくできたんです。そこになんか実は寄稿させてもらってその話をしたんですけど、基本的に筋トレって辛いじゃないですか、やってる負荷かけてる間は。でもその先にこの美しい体が手に入るみたいな便益があるわけですよね。勉強もすごい似ていて、で一方でそのやってる瞬間は辛いんですけど、筋トレもずっと続けてるうちにだんだんそれ自体が気持ちよくなってくるみたいな。確かに。なんか筋肉いじめてるその瞬間が気持ちいいみたいなこと言ってる人いるじゃないですか。確かに。だから勉強もね、結構そういうふうにフェーズが切り替わってくるってことがあって、そこまでくればね、結構ね、締めたものというか、一生もののなんていうか習慣って言えるときに、習慣化したものは強いですよね。そうですね。そうするとね、もう集中力とかもあんま関係なく、もうなんていうか習慣としてもうおやつ食べるのと一緒な感じでできるようになるので、それまではもうぜひさっきコツを活用してる、多分途中からはそれがちょっと快楽、誰でも知ってる古典的な方法やけど、ご褒美っていうのは皆さんはどう思われてるの？頑張った自分、これ結構でも半々に分かれるんじゃないですか。ご褒美設定してた派か設定してなかった、自分設定しますよ。僕も設定するんです。あ、私もです。あ、どうですか、はい、僕はご褒美完全肯定派です。全然割れない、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 全然割れない。ご褒美、ご褒美、ご褒美は大事っすよね。でもよく飴と鞭ってあるじゃないですか、順番間違えるみたいな、鞭と飴にしろよってやるのに、なるほど、そうそうそう、めっちゃ思う、それですよね。先に、じゃ例えばみんな多分 YouTube 見ちゃうとか悩みあると思うんですけど、この動画見たら頑張ろうじゃなくて、頑張ったら頑張ろう、うん、そうそうそう、その通り、絶対そうそこまで間違えるとね、ちょっとまたうまく使えなくなりますけど、
でもご褒美は必要だと思います、ね、あそうですね、カキピービールでプリズムブレイク見てたけど、本当勉強めっちゃ頑張ってカキピーとビールとプリズムブレイク見てた。俺明日も絶対頑張る。あそこ世代が違う。ビールビールあかんっす、ね、ビールあかんっす、ね、コーラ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 、 コーラ、 コーラ、 コーラファンタ大事ですね、大事っすね、まあ、ここの4人がご褒美つけろって言ってるんで、一回真似してみてよ。アブ順番のご褒美、うん、そうそう、ムチと雨、ムチと雨、ムチからの雨。結構僕はまあ、中学高校も、まあ、割と有名な進学校だったから、うん、まあ、それこそお受験ママ的な人から相談を受けたりするんです、うん、で結構その小学校の特に指導の塾の先生とかだと、うん、いやもうそんなご褒美なんか絶対設定しちゃダメだと、うん、お金のために勉強する人とか、うん、ご褒美のために勉強する人になっちゃうからダメですって言うんですけど、うん、ちょっとそれは何ていうか、うん、ちょっと極論すぎて、うん、確かにこの社会を構成する本当に一握りのスーパーの人たちはそういうモチベーションでやられちゃ困るっていうか、次のこう時代を切り開くイノベーティブな、なんていうか研究とかをしてもらわないといけないですけども、そういう人たちって多分別にそういうトレーニングされてるからそうなってるわけじゃなくて、それこそ先生だってね、そうそうそう、なんか勝手に好きでやってるわけですよ。そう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 。なんかね。そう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 。で逆に言うと他の大半の人たちっていうのはなんていうかこう、明日の生活のために、そうそう、いや、お金を稼ぐためにスキルをつけたり、うん、やっぱり勉強したりってことをしてるわけなんで、うん、全然それってミスマッチじゃないと思うんですよね。でさっきも言ったように普通に最初はご褒美のためだったとしても、うん、だんだんそれ、そうそれ自体がこうなんていうか。快感になって自分が成長していく喜びみたいになって、うん、こう移行していくこともあったりするので、うんうんうん、全然ご褒美設定した方が良いと思いますね、うんうん、趣味の勉強と試験対策の勉強また全然違いますもんね、うん、趣味の勉強好きかってやりゃいいけど、うん、やっぱやりたくないけど試験で必要だという勉強は絶対何かしら工夫が必要ですもんね、そうですね、うん、どうですか、なんかお題リスニング答えたけど、リスニングですね、結構さっきからありますよね、リスニング、やっぱそういう自分がリスニング苦手なんですよ。リスニング苦手なんで動画撮れないんですよ、アドバイスできないんで、ぜひちょっとお聞きしたいです。でも英語の本出されてる、英語ドラマスク先生、これね、本当ね、本当きついっすよ。僕だからもうアメリカの学会とか行ってからもうプレゼンテーションとかもやる。そうなんです、すげえ。もうね、もう本当めちゃくちゃ言いたいですよ、うん、これはでもね、英語の話し方っていうね、日本で一番最初のその同時通訳のパイオニアの先生がいるんですよ。この先生の本が一番真実を得ていて、まあ主観だ、結構有名なワードですけどね、主観打読っていうんですね。これ何か違う、主観朗読か、主観朗読。それは、元々の語源は主観打座っていう、全裸なんですね。そうですね、うん、ひたすらずっとこう、座ってこう瞑想してるとなんか開けると、それをまあ文字って主観朗読、ひたすら朗読しようと、自分が読む、そうです、うん、で、まあ、その朗読するのは良質な例文がいいわけなんです、うん、で難しいオバマ演説とかは別に朗読しなくてよくて、本当に中学レベル の、うん、例文がありますね、あれをひたすらもうとにかく腐るんじゃないかっていうね、朗読する、音読ですよ、音読しないと。そうすると、そのでしかもなるべくネイティブの口真似をして音読すると、まあ、日本人のちょっと悪いところってこうネイティブみたいな真似をすると何なんかちょっと透かしちゃってみたいな話になりますよね。あれは本当に無駄なんで、そういうのは付き合わずになるべくネイティブの抑揚に合わせて自分も音読すると、そうすると自分の音読した声がやっぱ耳に入ってきてだんだん染みついてくるんですよね。で英語の文章っていうのはいずれもその基本的な骨格っていうのは全部共通してて、単語とかだけがすり替わっていくだけなので、それが一定程度積み上がった時にあれが来る、あれが来るあ、ね、あ、聞けるっていうのが来るんですよね。僕自身も英語勉強してて、はい、僕常に何かにチャレンジするようにしてて、試験的な、今次英検1級を合格したいなと思って勉強してるんですけど、やっぱりリスニング力が伸びたっていうのはもう本当に音読、はい、しかもできるだけ、真似するんですよね。そうです、そうです、みたいな音読の時はやっぱ高くするし、オーメアリーみたいな音読できるだけ入り込んで、そしてもう真似、モノマネっていう風に考え出したら勝手にその
リスニングで一番まず言って単語と単語がつながった時に聞こえへんねんけど、はい、真似っていう風に考えたら全部真似するから物真似ね。そうそう、物真似です。なるほど。自然とインストールされていって、うんうん、そうですね、うん、でその、うん、あの詩巻朗読の最初の言葉を作ったその人は、うん、あのやっぱり戦後間もなくて、うん、米軍の、あの、うん、人たち の、 その会話とかを、うん、あの学んでして、昨日あの塾の見学に行ってて、あの神奈川県川崎市のユニバーススクールさんというところに行ってて、うん、すごい画期的なとこやって、うん、一番びっくりしたのが生徒さんが、うん、音読してるの。なんかアプリ使ってもうずっとほんで10回ぐらい。もう英語も、ね、はいはい。What's wrong with you? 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 みたいな。あ、でもそれは良心的なとこですよね。で、もう次から次にやっていって、で生徒さんに実際音読まあ一応やらされてるようかもしって思ってるかもしれないけど、効果どうなんて聞いたら、もう勝手に出てくる。いけると。だから音読は本当に効果が。リスニングアプリがあるんですね。アプリがあるのかな。そういうことです。そういうのを利用すればいいのか。ああ、なるほどなるほど。海外企業のか。まあでも例えばね、あのターゲットの、うん、単語を覚えてたらターゲットの例文 CD を自分でやってもいいし、うん、ね、あの重要例文みたいな。利用とかいいと思いますよ。うんうんうん。ね。もう一個宣伝してもいいですか。あ、はい、先生の方。僕これ出してるんですよ。全然売れてないですけど。これと比べちゃって、これでもね、すごいんですよ。英語でそれこそインプットしなきゃいけないことって、まあ、文法、構文ですよね、うん、それと英単語と英熟語、うん、これを全部ここに入れてるんですよ。これはソエルって言ってるんですか。ソエル、これすごいんで。何の略ですか。これはね、センテンスオリエンティッドイングリッシュラーニングって言ってるんですね。しっかり覚えるとかそういうことじゃなくて、じゃあしっかり覚えてるんです。しっかり覚えて覚える、しっかり覚える、そういうことじゃない。これ作り方としてはですね、あの中学高校の、まあ、例えばフォレスト的な英文法事項ありますよね、うん、そこバーッと例文があって、その例文に要はその中学高校で覚えないといけないその5000語の、その単語熟語を全部盛り込んでるんですよ。だからこれ一通やるだけで、要はもう単語もあるのか、もう入っちゃってるんですよ、うん、で、まあ具体的なあの元ネタの単語帳とかを言うとさすがにやばいから、やばそう、それはやばそう。そう、それはやばそう。もう最強説明されてる。さっき最短でっていう話だったじゃないですか、うん、短い期間で、うん、このソエルのグレード1があの中学レベルから初級高校生レベルから、中学レベルからあるんですか。そうなんですよ、これ。え、そうなの。 This is a pen かな。それはすごい。あ、ほんとだ。 This is a pen から始まって、もう一番最後はもう東京大学で、ほんとだ。 Is this a fox? これはキツネですか。そうです。そこタイガーじゃない。タイガーじゃない。フォックス。これはこれでも分かる人には結構評価され始めていて、Amazon とかでも激烈な。あ、確かに、すみません、失礼やけど、中身見たことなかったけど、これは確かにすごいわ。これ爆上がりしますよ。で、特に英語苦手な人はグレード1だけやってみてください。要は、あ、そっかそっか。そう、あ、なるほど。そうすると、もうグレード1のところまでやっただけで、あ、なんかいけるかもっていう。まあ、自分でオンラインサロンやってるんですけど、医学部再受験生とかにはもう皆さん一律でやってもらって、これで単語も、そうです、こ、単語もここで押さえるってことですね。そうです。郊外か。なるほど。一般的にこういうふうにやると、うん、文法書っていうのは単語を簡単にしてるから文法に集中できるわけなんですが、うんうん、だからこうやると文法学習としてはちょっとこうハードルが上がっちゃうわけなんですけど、そこは全範囲にわたって YouTube で無料講義がついてるという。 YouTube で無料講義、いいですね。サミさん、SOEL です。SOEL。しっかり覚える。しっかり覚えるでももはや最短で覚える。SOEL。はい。これはまだ使ってる人が逆に少ないのに、先に見て使うと、確かに英語の成績が爆上がりしますから。賢者はもう使ってるんです。音声ダウンロード。ネイティブスピーカーが全ての英語フレーズを読み上げています。そうなんです。へぇ。クレイジーって言われましたから。これを読み上げたんです。読んでくれと言われて、トリッキー&クレイジーって言ったね。
ストメニューが面白い。というわけで、まあ、朗読が一番大事です。でこのソイルも、もうとにかくこの例文を5回音読して3回でも手に書いたりしたらもう絶対音声に伸びるからっていう作り方をしてます。アイシ先生はどうですか？これテーマないもうよくやるじゃん。リスニングで、我々リスニングで自分とリスニングを教えてあ、いきなりそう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 必ずでもそれでね、できるようになります。それでも辛いんですけどね。要はもう、多分僕ぐらいになってくると、NHK ラジオでいう基礎英語1とか2とかだったら、もうひねり潰すぐらい簡単に。ただやっぱり、なんでしょう、こう本当に生の、アカデミックな学会での、しかもこう、ちょっとインド系の訛りのある人が遠いところでマイクで食い持った声でベラベラベラってやれると、僕でも永久に悩み続けないといけないですけど、帰国、非帰国子女が。でも、もうやることはもうそれだけです、シンプルに。やっぱシンプルがいいですね、これさえやればっていうのがあれば、やる気にもつながるし、そうですね。なんか、お題ありますか？お題はですね、あるかな。ムンディチャンネルはそんなにないっすね。やっぱりハイチ先生のチャンネル、ムンディチャンネルはみんなおとなしく聞いてる人、おとなしく聞いてて拝聴してる人、ハイチチャンネルの方がやっぱり活発ですよね。こっち42人でハイチチャンネル、ハイチさんは僕が用意してきた1個いいですか？はいはい。本番の緊張対策。あ、緊張しちゃうんですっていう。本番でもういつもは頑張ってきてるのに、どうでしょう、ハイチ先生は。自分からですか？緊張さしないようにするにはどうしたいですか、そういうことですか？とか、まあ、ハイチ先生の回答だと緊張してもええんちゃうみたいな回答かもしれないですね。そうなっちゃいますよね。そうなっちゃいますよね。ハイチ先生はですね、全体的に需要的なあれですね。なんか、多分自己否定を結構してしまう性格で育ってしまったので、自己否定が入ってたんで、自己肯定でこうなんか払拭してきた人間なんですよね。だからその、なんだろう、緊張してしまうのも、緊張したのが悪いと思って生きてきたんですよ。緊張しちゃったから緊張しないように持ってきたかったんですけど、なるほど、無理なんですよ。大事な試験だし心配したくないし緊張するわってなって、じゃあ緊張していいじゃんって、そのスイッチを変えた時に、じゃあやることはやるしかないよね。今これ緊張しようがしまいが、この試験の実力が変わらないじゃないですか、うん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 、って思った時に、そのしてもいいじゃんって本になってしまったタイプなんで、もうおっしゃる通りそうなるっていう。で次行きましょう。でも僕でもほんまに何の本か忘れたけど、はい、オリンピックとかで金メダル取るような人とかは、ほんまに用意どんどん用意の時に何を考えてるんやっていうの、もちろんいろんな人おって無心の人もおるやろうけど、その時に考えるのがもう結果じゃなくて、もうその今の自分の力を出し切ることに集中すると。でそのね、自分を信じるっていうのは、自信で自分を信じるって書くやんかと。その用意どんどん用意の時は、俺は今までこんだけのことをやってきたんやと。緊張なんかしても当たり前やし、実際みんな緊張するみたいやし、でもうただ出し切ることに集中しようと。で出し切って無理やったら、それは練習不足、練習方法を変えればいいだけで、結果にフォーカスするんじゃなくて、今の自分を出し切ることにフォーカスすれば、別に緊張なんかしたって構えへんし、ね、戦う人なんか多いかな、緊張とか思いますよね。うん、自分ですね。自分は全然勉強とは関係ないんですけど、ずっと音楽やってて、吹奏楽とかオーケストラとかやってたから、本番でソロとか回ってくると、はいはい、むっちゃくちゃ緊張するんですよ、はいはい、でも顧問の先生とかですごい怒られたりして、うん、もうなんかその緊張に比べればもう他の緊張はどうでもいいなって思っちゃって、ものすごい緊張を別のところで体験する、ものすごい緊張を別のところで体験するから、あの緊張がソロ手前のこう、なんですかね、8小節間ぐらい前からやって数えて、それで吐くが分かんなくなっちゃってっていうこともあるし、それで失敗もあります、うん、成功もあります。だ部活やってる人とかだから強いかもしれないですね、うん、いやそうですね、そこら辺はでもね、部活も大変なんですけどね、そうですね、あれに比べりゃ
あれに比べりゃマシっていうあれを作るわけですよ。私はそうですね。だからそれに比べれば YouTube で動画上げるのも別に別にっていうかそれなりに緊張はするけど、はい、僕はあれですよね、やっぱり、まあ、もう絶対緊張はするもんだと、うん、で本番はやっぱり絶対その普段のリラックスしてる状態の練習の 80% ぐらいのパフォーマンスしか出ないものだと思う、うん、最初から思っていて、だから逆に言うと 120% に仕上げておくと、うん、いうことが大事だと思うんですよね。本当そうですよね。逆にそこが仕上がってないのに受かりたいというちょっとこう、うん、古代な希望を持ってしまうから、うん、その試験が始まる5分前にその魔法みたいに緊張消すなんか絶対無理やから、もう今からしっかり準備して、ね、そうですね、うん、要はその緊張してパフォーマンスが落ちても誰なりのを作っておくという、うん、そういう計画性というか全体計画がね、大事ですよね。どうでしょう、なんかいいお題回ってきましたか。お題ですね。結構フルスロットルで話してる、いろいろもうずっと喋って1時間以上は経ってますね。あ、もう3時12分すごいですよ。すごい同じペースであっという間じゃないですか。あ、さっきちょっと言った音楽聴きながら勉強するのどうですか。俺も分かれるところでしょうね。分かれるんかな、また同じになれへんかというふうに。じゃあ矢吹先生からお願いします。僕そのスタートとしては僕はありと思ってます。だからどう何もせんよりは音楽聴きながら勉強した方がマシやから、ここで音楽聴かんかったらやらんぐらいなら音楽聴いてした方がマシだけど、一刻も早く卒業すべしとも思う。できればしない方がいい。できればしない方がいいです。はい、そうです。聞いてました。ムンディ先生聞いてそうですよね。音楽好きだから。それクラシックですか。クラシックも聴くし、J-POP も聴くし、洋楽も聴くし、聞きながら勉強を自分でされてました。してました。今生徒に言われたらどうします。まあいいんじゃんって。いやだからそれで そこにハマっているんじゃない。でもそうですね、聞いてたな。聞いてましたよ、なんかオールナイトニッポンとかえらい聞いてました。はい、聞きながら勉強ね。そう、はい、自分ラジオ聞きながら、そういうんなんですよ。聞いてたくせに録画して行くの電車で。なんかそういう結構常にずっと聞いてたから、それがなんか状態化されて、なんか珍しいことじゃなくなってくるから、あんまりこう集中を妨げないようになっちゃった。あなるほど、なるほど、はい、進化したり、はい、はい、先生、はい、自分はあれですね、まあ多分やる先生と似てますけど、基本的には聞くなっていうスタンス、うん、ただ自分も聞いて勉強してた時があったんですよね、うんうん、で、大学受験かな、高校受験か忘れちゃったけど、基本的にもずっと聞いて勉強してたんですよ、うん、何かをラジオ聞いたり音楽聞いてるやつなんですけど、うん、ある時にちょっと飽き性なんで、僕聞くの飽きたなと思って、聞かないで勉強しようと思ってやったんですよね。そしたらめっちゃ集中できたんですよ。鳴りの音がないし、うん、あ、頭に入ってくる感覚がすごくしてて、でそれでちょっと、音楽聞かない期間もちょっと長く持って、また音楽聞くじゃないですか。そうすると、やっぱり歌詞とかがちょっと入ってきて邪魔してる感覚になっていく。もう本当は完璧やね、それで。なって、あ、これは聞かない方がいいんだなと思うんですけど、ただ、あの矢吹先生おっしゃったように、そのやらないよりは、それがなんかなんか勉強の導入として持っていってはいいと思うんですよ。パブロフの犬的なね。あ、そうそうそう、そんな感じですね。この音楽聴いてるときは勉強でいいからっていう。そう、ただあの、新しいことの暗記、英単語の暗記とか、暗記ものを音楽聴きながらやめろって効率上がる。なるほど、なるほど。ただ数学とか解き直しとかするじゃないですか、間違ったものだよ。一回やったものが暗記、頭に入ってるから確認作業とかの時だったら、まあ、音楽聴きながらの勉強はまだありだよみたいな感じで、ちょっとやるものによってちょっと、そうですね、あ、そうだ、確かにそうですね、まあ、いいですね、やるものによっては絶対。山崎先生、ムディ先生のやっぱもう長年聴いてきたから、多分この切り分けられ、要はその都会の雑踏とかと同じ感じで音楽を鳴らせるんだと思うんですよね。いや、自分なんかこう割とわさわさしたところが、うん、好きなので、だからなんか図書館とかでシーンとなると、うん、そうですね、もうこのシーンと感に耐えられないんですよ。あ、なるほど。だからなんかわーってなってるところで、なんかこうよく食卓でみんながいるときに勉強しろみたいな本とかもリビング勉強あるじゃないですか。私はリビング勉強派なんですよ。自分もそうですね、割とそうなんですけどね、はいはい、
だからたまにこうファミレス行って、まあ、できないですよね、ダメだけど、ファミレス行って勉強したりすると、すごい集中できるみたいな、雑音がね、程よくみたいなのがあるんですけど、確かその、一般的な脳科学的にはやっぱり、あの音楽を聴きながらだと、勉強の能率が落ちるっていうのが、確か公式なあれだったと思いますけどね。苦手なやつだけね、音楽聴きながらやって、テスト中にその音楽を思い出したら、そうですね、勉強したことを思い出せるみたいなテクニックもあります。そうですね、あとはやっぱりさっきの矢崎先生の高めて、高めるのに使うっていうのがやっぱあるんですね。そうですね、高めるのに使える音楽とかあります？それは…それも好きな歌じゃん。好きな歌そうですね、聞きたい、聞いてみたいですね。これで俺はこれで高めてるあの聞きながらもいいし、仕事始まる前に聞いてテンション上げる。今は今ほんまになります。あ、そうなんですか。聞けへん、今聞けへん。そうなんですか。僕は昔でもいいんですよ。受験生時代に聞いた歌。オフスプリング、パンクの、アメリカのパンク。あ、いや、もう古いが分かれへんよってことですよ。もう世代ですよね、完全。懐かしい。古いですね、一押しは。自分、あの昔リンドバーグっていたじゃないですか。そう、あれが大好きだったんですよ。大学に入ってからシーナリンゴです。シーナリンゴ大好き。めっちゃ好き。めっちゃ好き。はい、先生は。はい、先生。自分、まあ、昔、まあ、今最近だったら、自分、ウーバーワールドとかありますか？ウーバー。ウーバーとか、うん、結構は激しい系が、うん、まあ、好きなので、ウーバーとか、しかもウーバーの曲って結構トゲトゲしいんですよね。かかってこいやみたいな曲の。上がります先生なんか、まあ、もう撮影前とかよく聴きますね。へぇ、基本的にちょっとこう、エスっ気じゃないですけど、かかってこいやほらほらスイッチ入れてから撮影するので。そうですよね。運があるかな。どうぞ。僕ですか。もちろんもちろん。あ、なんか結構ストイックなキャラで来てるから、ね、ステロとか、まあ、一体どんな音楽。でも僕あれなんですよ、あれ好きなんですよ、杉山浩一さん、ドラクエの。ドラクエ、ドラクエ、そう、わかる、わかる、めっちゃわかります、めっちゃわかる、うん、ドラクエの、しかもあのオーケストラバージョンで。あー、わかる、わかる、わかる、車に全部入ってます。わかる、わかる、わかる、ドラクエすごいっす。3、4っていうのが時代ですね。そうそう、子供にもいらっしゃる。でもやっぱ、結構上げていくって大切ですね。大切ですよね、そうですね、それ考えると。でも、ハリス先生のおっしゃったように、やってる自分、勉強、音楽聴きながら勉強してる自分と、うん、音楽を聴かずに勉強してる自分を冷静に比べてみてっていうのはすごいいいでしょうね。そうですね。で、自分でおのずと答えが出てくるし、うん、なんか小川のせせらぎの CD とかありますね。ありますよ。ああいうのはバランスいいかもしれないですね。うん、だから要はその静かだけどもチュンチュンとか、うん、そういうのがちょっと入ってくる。チュンチュン聞こえると笑っちゃいそうですね。静かな中でこうチュンチュンやっていたら。合うかも、合うかも、思っちゃう。まあ、そうですね。いろんなものがあるから、これじゃなきゃダメっていうことはないと思うんですよ。自分に合う方法をいろいろ試す。そうだと思いますよ。うん、勉強しすぎてやみそうですか。勉強しすぎてやみそう。ああ、拍手ですよ。でもそれよう頑張ったよ。そうそうそう。そうなんですよね。うんそんな君は合格だ。あ、そうそう、合格しちゃった。左の人、阪神タイガースの人ですか。阪神の人ですか。そうですね。まあ、トラですか。さっきからちょいちょいあるのが、国語。あ、うん、この4人答えられない国語。専門家じゃない、うん、一応中国でも教えてるけど、うん、国語はね、国語はでも、おすすめのやつがありますよ、うん、確か、うん、調べてくれてください。メガネはね、コメントが読めないんだ。あの目が悪いんでね、読めないの、これ、ごめんね。そう、だからメガネかけてるんだ。ここ、両目悪いですか。うん、悪いです。でも、コンタクトしてないんで、裸眼だと、そうね、もうね、これも見えないんですよ。この距離、この距離ちょっと怪しいんですよね。そうなんです。どうですか、僕を、やる気先生から。なんかまあ、わかる範囲で。僕は教えるのは塾生で本当に希望してる子だけにしか教えてないけど、自分自身がセンター試験で現代文を確実に8割以上で安定する方法っていうのを見つけてて、でも単純にあの評論やったら絶対書いた人は何か主張したいことがあって書いてるから、もうコミュニケーションやと思って、あの居酒屋で小難しい話してくる上司みたいな感じで、でもやっぱ給料上げてほしいから、その上司の言ってくることは何とか理解せなあかんから、一体この人は俺に今何を伝えようとしてや、何を伝えようとしてや、何を伝えようとしてやって考えてて読みますね。なるほど。で、選択試験の現代文だけで言えば、選択肢読む前に
問題に対しての答えを自分で用意する、選択肢を見る前に。ああなるほど。でその用意した答えに一番合うやつを選ぶと、なんか重箱の隅をつつくような解き方じゃなくて、うん、なんかもう、うん、パッて答え見て、はい絶対これみたいな、うん、もうパンパンパンって答えて、いまだに急に国語解いても全然センターやったら8割以上がマジで。すごいです。はい、全然困ってます。自分もっとできない国語、はい、理系派なんで、ちょっと付け足すとですね、はい、自分それやってたんですよ、それ。あ、そうなんですか。選択肢を、うん、センターね、5択なんですが、うんうん、見る前に自分なりにこんな感じだろうなって思って選択肢を読むってやってて、でそれでいくと、2択、3択消せるんですよ、うん、明らかに違うと思うんですけど、ラスト2択で大体間違うんですよね。大体、うん、選んだ方が罰です。なるんですよね。大体センター、まあ、センターじゃないですけど、高校入試とかもその4択あったら、うん、ラスト2択でもうこの出題者が引っ掛けようとして、うん、明らかに1個引っ掛けようとしてるのがあるので、でその明らかに違うじゃんっていうのも削れるんですけど、うん、その後の2択をその削るときは、うん、ちょっとこうテクニックじゃないですけど、うん、そのなんだろう、選択肢であると、うん、これを今細分化して合ってる違ってるっていうのをやってった方が全く同じです。あ、本当ですか。残り2つ大体残るって。そう、残りますよ、ね、めっちゃもう細かく見てね。そう、すげえ合ってる感じるんですよね、うん、だけ どっちも、ね、ちょっとここだけあ、ちげえなみたいな見つかるとっていう、すごいなんか過激な表現であったり、そう、イギリスに言い過ぎ、そう、すべて、そうとかね、うん、なんか要なんとかなんかいけないとか、そう、言い切られるとちょっと怪しいかなとか、あとなんか難しめの言葉使って、うん、そうですね、なんかこう、なんか、そう、この書いてある言葉をちょっと、そう、選ばす、かっこよく言い換えるように見せた違うみたいなのもありますけど、だから確かにこの選択肢を削るっていう面では、うん、そう、自分でちょっとまず選択肢を前にやるっていうのが合う子は合う、うん、けどそこからなかなかいかない子だと難しいのあるかもしれないですけど、でも自分もやってましたね、それは。残り2つからは本当大事です、大事ですね。残り2つまでにまず行きたいですね。行きたい、そうなんですね。2つに絞れるっていうところに、2つ、2択で間違ってるんだって本は読めてるので、うん、あとはもうちょいなんですよね、うん、そう、っていうのはありますけど、うん、山崎先生どうですか。はい、私ですか、私国語がもう小学校から高校、大学受験まで国語が一番よくできてたんですよ。あ、ライブでもおっしゃってましたね。だから一番教えられないんですよ。もう教えることができなくて、なんか できるから、なるほどなるほど。分からん子の気持ち不自由から、ね、不自由 してないのでごめんなさいね。だから社会の方が苦労したので、あ、苦労ポイントが分かるから教えられるっていうところがあるので。なんか国語はちょっと難しいです、わかんないです。ちょっと感覚で解ける、ね、感覚で解いて解けるみたいな感じです。俺が高校の時文系の方に言われてすげえ、まあ、意味わからんと思って、うん、感覚解けないから、ね、文系です文系です、はい、で答え書いてあるじゃんって、書いてあるけどわかんないんだよ、そうなんです その派ですそうですよね、感覚解けるってなると、はい、感覚って教えられないですもん、教えられないですもん。羨ましいな。少しね、あの河合塾から出てる入試現代文へのアクセスっていう教材があるんですけど、これは一番あの硬いですよね。結局その今柳先生とか林先生がおっしゃってたように、まあ大体のところで絞り込めていけるけれども、最後のところで間違えとかですね。で一番大事なのは結局その最終的に根拠をつけて選ぶってことが大事なんですよね。ここの部分はここの記載に矛盾してるとか言い過ぎであるから違うっていうふうに一応最後までこう徹底的に決め打ちして、もう行くしかないだろうっていう確信を持ってやる。それで多分一番回答率、正解率が上がるんですよ。本当に2択に残ってからそれぐらいの精度でやってですね、友達にこの2択を選ぶ、これがなんとなくこの選択肢が正しそうみたいな感じでやると辛くし上がらないんですよ。だからそこで、ね、さっきのこの河合塾のこれがですね、その癖を排除してくれるというか、ちゃんとこの論理的な展開からナビゲートしてくれて、ここにこう一致してくれるからっていうので、非常に評判いい問題集ですよね。だから僕もまあオンラインサロンとかで国語どうしたらいいですかって言ったら、僕自身もやっぱ教えられるわけじゃないですけど、おすすめしてますね。やっぱあるんですね、これほどいい本がなかなかないとか、買ってよかったとか、レビューがすごいいいですよね。いいレビューついてますよね。だからなんかなんとなく解いちゃって、なんとなく選んで間違いまくるっていう人はですね、こうやってみるといいかなと思いますね。基本編でいいと思いますよ、最初は。何ちゅうやつでしたっけ。
入試現代文へのアクセス。入試現代文。入試現代文。河合塾の売り上げに貢献したかもしれない。ね、マジでそういう、なんか、どっかの利益とかがなく、ほんまに英語を。そうそう、今だから。言い合ってますね。マナビーはちょっと国語の先生がちょっとなかなかやっぱまだ少ないんで、国語って難しいですよね。ちょっとでももちろん著作権の問題もありますからあれですけど、あの古文漢文は一応でも今年度中か今年度内に追加コンテンツ入れてきそうですけど、現代文はなかなか厳しいですよね、ちょっとね。というわけでやってみてください。どうですかね、盛り上がりすぎちゃって拾えなくなる。じゃあまた僕から1個いいですか。恋人と勉強の両立って可能ですか。恋とね、勉強の両立、恋愛とです。恋愛と、はい、はい、いや俺かっこいいやっぱ自分別に全然いいよって言っちゃうんですけどね。確かに、まあでもね、一般的にはこう恋愛は勉強の邪魔だっていう方ももちろんいらっしゃいます。そういうね、著名な書物もありますけど、ね、あ、そうですね、うん、全然いいんじゃねっていうただ恋愛に、そう、恋愛、その勉強の邪魔になる恋愛と、もちろんあって、うん、今の子だと多分携帯って、まあ、YouTube もね、もちろんちょっと邪魔になりますけど、うん、LINE がやっぱり結構邪魔だと思ってて、例えば通知を切るとしても、うん、LINE 返ってくるかもってどっかで思いながら勉強するだけでも集中切れてるっていうか、ちょっと弱くなってるじゃないですか、うん、じゃあもしその彼氏彼女がいて帰ってくるかも、そうしながら勉強するよりは、今からこれだけ勉強してくるから、ちょっと LINE 返せないから待っててって言わないと、来るかもがカットできないですよ、ね、そうです。でもそれをもし言ってしまって、はぁ、あ、なんで俺と LINE しないのっていう彼氏だったら、それは邪魔な恋愛になるじゃないですか。うん、まあ、そこは、でも受験生同士で高め合えるんだったら、別にいいんじゃないかなと思っちゃいますけど。どうですか、先生。あ、僕はもう意地でも両立させろ。おー、なるほどね。意地でも。あ、すごい。だって二人とも幸せにしろ。泣かせるな。だってできるチャンスなんかめったに。確かに受験は何度でもできる。そうや、勉強はいつでもできる。相手あってのことやから。そうですね。ほんで、もし恋人と両立できたら、スマホともきっと誘惑との両立ってことやから、さっきハイ先生の言ってたように、うわ、恋人できた、あいつのこと気になる、でも勉強もせなあかんって言ったら、きっとちょっと今から30分勉強するからどうか多めに見てくれとかも言えるし、そうなると、じゃあ次自分が例えばギターが趣味でギター弾きたいなと思った時、あ、ちょっと30分だけ勉強して後にやろうとか、そういうのもできるようになるし、いろんなことが両立できるようになるから、こう恋人をきっかけに一でも両立させてほしい。うん、よーすごい、よーすごい、これはそれ言います。やっぱ違いますね。違います。なんで先生どうですか。いや、自分持ってなかったので、もう本当に何か先生に相談されたらどうしますか。これもあの子のことが好きなんで、勉強は手につきません。羨ましいなってこう。悩みや。悩みや。思います。いい悩みじゃん。こうそんな悩み、もう全然そんな無縁な感じですよ。歴史オタクだったから、持ってないよ。羨ましい。羨ましいって、いいなって感じです。なんか、あれですよ、一緒に勉強に巻き込むのがいいと思いますけどね。それこそ同級生だったり年代が近ければ、むしろ俺がサボらないように、私がサボらないように、言ってくれと。いいですね、1日1回、なるほどね、なるほどね、朝、もう教科書10ページ進めないとダメよって言われたら、なるほど、少なくとも男はもうシャーってやるじゃないですか。男はなるそうですね。男それでなるで、もともと女子の方が両立しやすいって言われてますよね。まあ、いますね。だから大体男女のカップルで付き合ってる受験生は女子だけ受かって男は両立する。そうね、これ本当にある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 ですよね。そうだから女子はあんま心配しなくていいですよ。気をつけろ。男子はぜひその付き合ってる女子の方に俺がサボらないように指導してくれと。そうですね、いい格好したいからモチベーションアップしてくれと。で、もし本当にサボってたらもう別れるわよぐらいの感じで突きつけてくれと。めっちゃ頑張るわ。そしたら頑張れる。めっちゃ頑張る俺。そうですけどね。なるほど。ああ、そうで
ですね。ということをこの間のスタディーウォーカーにも私はね、寄稿しました。これは確かにそうですよね。じゃあ、まあ、両立させろと。両立させろ。させろ。両立させる方法を見つけよう。かっこいい。うまく巻き込んで両立させると。でそこで巻き込まれないふざけんなよみたいな人だったら、それはちょっと、ね、そうですよね。そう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 。多分人生スパンで見ても良いパートナーじゃない、うんうん。そうでしょうね。うんうん、どうでしょう、なんか質問。電池切れたかもしれない。あ、電池切れた。ええ。え？あ、切れました。切れましたね。そんなことなんですか。あ。もう消費が強すぎて、ああそうだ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 、そうだ、ハブリちょっと待ってくださいね。いやまずは切れてるもの、ムンディ先生のですね、スマホの、スマホで配信してたんでね、スマホの方が切れましたね。はいはいはい、ちょっとハーフタイム、ハーフタイム、あ、ハーフタイム、そうそう、そっちがついてなかったですよ。こっちがこっち刺さってなかった。じゃあこの間、あそうなんですね、この間にあのコメントの、そうですね、コメント拾い上げをしてください。今投稿してところですよ。それそうか。それまだ充電も何もですよね。まだ電源入んない。どうでしょう。英単語の暗記方法教えてください。英単語の暗記法。これは英単語に限らないですよね。きっと暗記法ってことだと思うんですけど。なるほど。あります？もう繰り返ししか言わねえから。俺ら雑なんだよね。いつもね。今日配信しててすごい感じたのが、もう皆さん聞いてると俺雑だと思ってアドバイス。雑の何も僕やってないです。いやいやいや。まあ、これ勉強になりますよね、本当。ハイセさん暗記は得意？苦手？苦手です。苦手なんで、頭に入るのが一人少ないって自覚があるんで、繰り返す量が一人より多いっていう。一回で入らないんだったら繰り返す量を多くして、人と同じ量を覚えれるようにカバーする。でも本当そうですよね、もう忘れるもんね。そう、忘れるんで忘れますよね。で忘れるからじゃどうしようって考えた時に、やっぱ繰り返すとか毎日やるっていうのをやって、うん、やっぱり覚えられへんっていうんやったら分かるけど、まずそれやってからですよね、うん、そうですね、うん、僕も今やっぱ英検の勉強してたら、もう英検1級の単語って本当わけが分からんのばっかりで、何回も何回も忘れて、単語帳も何週も何週もやるけど、10回やっても覚えられなかったりするし、なんかそれが当たり前やから、また繰り返すしかないですよね。そうですね、英単語ってでも一番難しいですよ。要はあんまり理屈がないから、それこそ歴史の、ね、そうそう、歴史の知識とかって、それこそ生物だったりとか理科の知識っていうのは、すごい有機的につなぎやすいんですよね。 A という知識をまずコアで覚えたら、そこから派生して B、C っていうのに行くんですよね。こうやってこうやっぱ理解を紡いでいって覚えるっていうのは、要はその乱雑に知識のものに例えた時に、その部屋の中が乱雑に散らかってると、どこに何があるかすごい分かんなくなるんですよ。でもここはなんかこのグループ会社の人たちのものをここに畳んでおいとこう、これは家族関係のものを畳んでおこうっていうふうにやると、後で引き出しやすくなるんですよ。それから、まあ、とにかく暗記の一番重要なコツなんですよ。語呂合わせとかもちろんありますけど、それはやっぱり細かい実は方法論で、一番その膨大な暗記量を、そう、頭の中に入れるっていうのは、もうここをコンパクトにこうやってこう分類化してって折りたたんで、まあ、それは理解しながら覚えるってことなんですね。それを意識するっていうのが一つで、英単語はそれが結構難しい。あんまりそのね、なぜ犬はドッグというのかっていう、めっちゃむずいっす、ね、あんまり理屈がないから、もうドッグとしか覚えるしかないからすごい難しいんですよ。ただまあ英語もある、英単語もある程度はそういう工夫ができるんですよね。例えばポッシブルとインポッシブルっていうのは、うんうん、そうだから、なるべくそういうこう似たグループのもの、派生するグループのものっていうのは、やっぱりこうなるべくコンパクトにまとめながら覚えていくと比較的やりやすいです、うん、サクセスとサクセスフルとか、そうです、そうです、うんうん、で、まあ、対比もそうだしっていう、うん、であとはなんていうか語感を結構、だからその理屈がない以上をなんかそれっぽいなって感じれたら勝ちなんですよね、うん、例えばウォーっていう単語あるじゃないですか、戦争、うん、ウォーってなんか戦争っぽくないですか、うん、そうそうそう、だからなんかここ、あ、これなんかしっくりくるなみたいな、そういうのがを大切にして、なるべくこれちょっと本当無理だなみたいなのが少なくなるようにですね。で本当にこれはもう何の理屈もないっていうのは、もう林先生もおっしゃるとおり、ひたすら音読して朗読してクリアしてカメラで、はい、あとは単語あれですよね、例文として覚えた方が、そうです、そうです、さっき単語だけじゃ出てたけど
ですから例文の、例文の中でも見てくださいね、その方が、使い方も頭に入ってきますし、ああいうなんか文の中の1個だったなっていう、そうですそうです、1対1だと特にダメですね、であとはもともと英語と日本語っていうのは別の言語なんで、こう一つの言語単語に対してたくさんの和訳の意味があったりするわけですよね。あれをまるまる1個ずつ覚えようとしちゃダメです。それはもう絶対爆死するので、この単語はなんかそれっぽいこういうイメージみたいな、やっぱそのイメージの感覚を持ったことが大事ですよね。そうするとなんていうか結局文脈の中で割と正しい意味が取れてなるはずですね。この辺を気をつけていただくと思いますよ。です。はい、です、はい。そうですよね。もうその通りだと思います。復活しましたかね。復活したかな。これが復活ってことなのかな。いや違う、これはオフラインだ。あそこの赤がまだ押してないっていうあれだったんですけど。押してない。あ、じゃあ来るんじゃないですか。来そうですね。ちょっと時間かかるのかな。勉強は一人でするものですよね。これ、聞きたい。一人でするか、人友達するかってことでしょ。なるほど。友達と勉強ってあるじゃないですか。割り切るやりがちじゃないですか。図書館行ってもやっぱおるしね、一緒にやってる。そうそうそう、とかもそうですし、あとあの友達の家でとかも、まあ、いますよね。中学生特にありますけど。どうですか。自分の子供がいたら何ちゅうやろう。あ、友達と勉強してくるわ。友達と勉強してくるわ。お父さん、俺友達と勉強してくるわ。あ、自分の子供、俺で、うん。自分結構、自分の子に結構行っちゃうんですよ。今でもそうですけど、結構ズバズバ行っちゃうんで。聞きたいなって。でも一人でやれ。一人でやれ。じゃあかな、うん、いや友達とするんやったら遊んでこいって友達と、あ、それはすごいよ、ね、それはすごい、それはすごい、友達と一緒に時間は遊ぶ時間ですね、って思ってしまうんですよね、なんか図書館で一緒に、その一緒に図書館に行くとかいいんですけど、隣に座るとかまだ違くって、もう休憩時間じゃあ12時になったら一緒に休憩しようとか言いたいと思うんですよ、別にそれでいいけど席離してやるときは別っていう空間にしないと、ただたまにあの泊まりに行った人じゃないですか、泊まりとかで、まあ、一緒に勉強しようと思ってしたときに、じゃあ2人でしかできない勉強っていうのは例えば問題出し合ったりとかするんだったらいいと思うんですけど、黙々とワークを2人で同じとこやるとかだと、なんか、違うかなっていう、友達と同じ空間で勉強するっていうのは本当その2人である意味を作らない意味がないですよね。さっき言ったように問題出したとかやったらすごい意味があるし、単純にね、あれやろ、物にもよるんですけど問題出すって結構意外と難しいんですよね、で、問題が出すことによって自分の中でかなり整理されたりとか、それはあるので効果としては、だから、ね、さっきおっしゃってくれたように2人だからやってることっていう意味をつけてあげないと、そう、それ答えが見えたかもしれない、2人でやる意味あることやったらいいって、あの子供には言えんか、だから大人だったら有効かもしれないです、だから例えば矢吹先生に、ちょっと数学の授業、僕は生物を教えますみたいな、あ、それはいい、そしたらめちゃくちゃ多分大きいんですけど、数学もできますもう分かりました、そう、ただやっぱ多分中高生レベルだと、全部知識も多分まだ食い散らかしてたろうし、なかなかそこまで有効な時間を作れる人多分いないと思いますね、さっきも言ってたけど、昨日その塾見学に行ってて、あんま言わんほうがいいかな、バラすことになるから、すごいこれは絶対すぐ帰って塾で真似しようと思ったのが、その塾さんは言っていいか分かれへん、やめとこうか、あのもうグループ作って、グループで何点取るかっていう目標を自分らで決めさせて、ほな自分が頑張らな誰かの責任にもなるし、そのテストごとにグループで組んでやると、全体責任だから、そうそうそう、そういう意味ではなんか、そういう意味での友達との勉強っていうのはすごいいいかな、その塾さんすごいですね、なんか塾の方は多分、まあ、自分塾元塾講師なんで、あ、それができるって、土壌ができてるから多分その制度ができるんですよ、それ多分いきなり塾始めます、その制度にします、はい、絶対成り立たないんですよ、そうですね、まあ、それがすごいですね、少しずつやっぱ文化を作っていってる感じがしてきたと思います、コリグミ的だね、俺も思った、コリグミ、コリグミ連帯してきます、連帯してきます、連帯歴史を相当されなかったです、ムンディ先生どうですか、お一人派ですか、あ、一人派です、まあでもそうですよね、先生はお一人派な感じがしますよね、なんか
こういう感じで勉強してるとなんか周りが黙々と勉強したらちゃちゃ入れたくなるんですよ。あれすげえな。あのさ、入ってこう、おった。いるでしょ。みんながこう喋ってる時に黙々とやって、そういう感じなので、結果的に一人派かな。うん、はい。ちゃちゃ入れてくれる。ちゃちゃ来る人もいるので。ちゃちゃ派です。なんかすごい熱いの。はい、人生における受験の重要性は高いと思いますか。か。ああ、受験だ。人生における受験の重要性 か, 要性か高いと思います。高いですよね。絶対高い。じゃあ受験生勝った時に他にじゃあ何するのか答え次第でもあるけど、うん、代わりにオリンピック目指すんやったらそっちの方が高いかもしれないけど、うん、代わりに俺の息子みたいにドラクエするんやったら受験の方がずっと重要性が高いと思う。僕はその受験のその重要性が高い社今非常に高くなっちゃってる社会というのが良いものだとは思ってないんですけど、うん、現状今それなので、うん、まあ、今受験を受けようとしている近い人たちっていうのはちょっとそこに適合せざるを得ないんですよね。だからちょっとそれは生まれた時代もろもろありますから。でもそれは全然不幸せなことじゃなくて、まあそれどころじゃなくて戦争に駆り出されてた時代もあるわけですから、まあむしろね、あの勉強できるっていうこと自体が幸せなことだというふうに捉えてもらいたいですけど、まあやっぱりでもあの社会の是非で言うとちょっともう遅れてきてるとは思いますね。まあ、そうですね。あ、なるほど。だからそこはあの変えようとしてると思います。次のだからそのセンターとかいろいろ変わってなんか逆に破綻しそうな感じも出てますけど、まあ、 あのこのままじゃいけないっていうのはあの お上の人たちも考えてるとは思うんですよね。まあ、つまり結局今の日本の学生たち その像っていうのはその受験にピークがあって、うんうん、大学生は遊ぶものっていうふうにやっぱ思っちゃってるんですよね。そうでしたね。で本当は全然あのそれは違って、うん、まあ、それこそ Google だったりとか Facebook とかみたいな新しいビジネスっていうのはその大学に入ってからの勉強で、うん、まあそのアカデミックなことだったりとかあの最新のね研究だったりとかそういったものから初めて生まれてくるものですよね。で受験戦士型の成長をして大学はまあ遊ぶとかサークルとかって言って、まあ、企業の兵隊として働くと、うん、非常にコンプライアンスが高い、うん、上からの命令には忠実に従えるっていうのは、まあ、やっぱ高度経済成長期のモデルなんですよね、うん、そんなに複雑なイノベーティブじゃない仕事をただひたすらに徹底的に本を詰めてやれると。それですごい日本は成長したわけなんですけども、まあ、そのままではもうちょっとダメというのが今のフェーズですから、まあ、でもこれを主張してくれてる人は受験は受験でちゃんと乗り切ってですね、うんうん、あの大学に入った後もですね、うん、あのぜひ遊んじゃう大学生になるわけじゃなくて、うん、もちろん遊びもやっていいんですけどどっかでですね、あのまた学ぶということをやってほしいなと思うんですけどね。単純にねよく言われるやり抜く力は受験で絶対つきますよね。そうですそうです、うん、でそのやり抜く力が大事だってなってるんだから、うん、で受験が役立たんわけはない。そうです、方法論的なものですよね。だからこういうのって、うん、そうですね、その関ヶ原の戦いを生むのは確かに使わなくなるかもしれないけども、うん、こうやって知識入れていくんだなとか理解するんだなっていう、うん、体で覚えたものですね、うん、それっていうのはもう一生ものの財産ですね、うん、はい、はい、はい1時間45分もいいですね。そろそろあと15分ぐらいですか。これはまとめるんですか。まあ、まとめとかあります。まとめとかないですね。一旦中締めでまとめていきましょうか。じゃあ、座談会ね。座談会ですもんね。座談会ですからね、うんうん、でもまあ高校生たちにこう、うん、メッセージ的なメッセージ的な。そうですね、うん、ああそうですね、ぜひぜひ、うんうん、じゃあ、矢崎先生からお願いします。受験生のメッセージ、うん、もう僕はさっき言った通り学校の勉強は絶対役立ちます、うん、役立つようにやるっていうのも大事だし、それがそのさっき言ってたように試行錯誤してうまくいく方法を見つけるとか苦手を見つけてどうやったらできるようになるかなって、実際できるようになる経験って勉強に限らずどんなことでもね、例えばこれから人間プログラミングが絶対できなあかんっていう時代になったんやったらプログラミングを勉強せなあかんねんから、その時にそういう能力を見つけてる人と見つけてない人やったら運命の差やろし、だから、役立つんで
頑張りましょう、勉強を、うん、そして役立てようということですね。いやいいですね、うん、お別れするともったいないですねじゃあ、ムネ先生、はい、やっぱりこう頑張れって言葉って割とこう頑張ってる人にかけると、いや頑張ってるのに、そのね、なんかあえて言われるのはちょっとって思うかもしれないけど、でも自分はもうメッセージとしてもうここが頑張りどころっていうところあると思うんですよ。もうそれでもあえてここは頑張れよと、自分のその我を張って自分のその力の全てをありったけを尽くせよっていう、そういうことがこう人間のなんか人生の中で何回かあってもいいじゃないですか。で割とこう受験、まあ、受験を考えると割と正々堂々と勝負できる機会ですよね、うん、あとは企業とか就職とかはコネとかその場の雰囲気とか面接官との相性みたいな、ちょっとルールが明確じゃない競技をずっと人生やんなきゃいけないけれども、割と受験って点数でこう勝負ができるっていう、正々堂々勝負ができるっていう機会はあんまりないから、もうここは勝負のしどころだと思ってやっぱ頑張ってるのにって思うかもしれないけど、ここは一つあの頑張ろうって、自分も頑張るんで頑張ろう、一緒に頑張ろうっていうようなメッセージはあの発していきたいなと思ってます。一番あの公平なシステムではあるんですよね、見方によっては。今皆さんの家庭のバックグラウンドは分かんないんですけど、100倍の資産を持ってる学生さん、その差はあるかもしれないけど、それこそ努力だけで同等かそれ以上逆転っていうことができる制度になってるわけですよね。そうですね。でもちろんあの、経済的な差があれば、いや受けられる教育も違うじゃないかというところが、まあ、過去の問題だったんですけど、そこはかなり解消されてますからね。ですよね。本当にもう月々1000円とか払えば、あの学べるとかね、まあ、スタディサポリでもいいですけど、あるし、極論ビタ1問払えないとしても、学びがありますから、林先生もいますから、ですからね、あのすごいあの勝負できる。あの時代になってますよね。はい、先生でしょうか。メッセージ。そうですね。まあ、まず、実は今200から300人の方に、ね、ありがとうございました。長々と聞いていただいて、あの細かい質問はまたちょっと9月からですね、自分のチャンネル生放送が増えるので、その時に拾いますんで、あのちょっとね、それは許してください。はい。で、まあそうですね。まあいつも話してるんで、長々と話すのもあれですけど、あの勉強って。頑張らなきゃいけないもんになってるんですね、学生からしたら。まあ、逃げることもできるんですけど、まあ、逃げたら逃げたら自分にね、やっぱりこう帰ってきてしまうので。だけど、まあ、公平っていうか、例えば運動とか芸術とか、まあ、全部ね、練習すればもちろん能力高くなるものありますけど、やっぱり生まれ持った能力が、ね、関わるものもあって、でも勉強って、例えば高校受験とか大学受験っていう、そのレベルの勉強であれば、頑張った時抜けるんですよ、本当に。自分を高めることができるもので、別に勉強は全てとは思ってないです。勉強やってこなかった人をなんか詐欺するのも全然ないです、感覚としては。ただ自分がいつも思うのは、じゃあいい大学行った人が素晴らしい人が、人間では分かんないですけど、でもこの人は勉強っていう一個のフィールドで努力してきたって証なんですよ、それは。それは間違いない、絶対に。だからみんながどのフィールドを目指してるかどうかは分からないんですけど、でも今もし勉強をやらなきゃいけないっていうある、その条件にあるんだったら、それが 100% 出し切れなかったとしても、自分の中で受験が終わった時に、でもやってきたよねって、頑張ってきたよ私って言ってもらえるように受験を終えてもらいたいので、まあ、まだね4ヶ月、まあ、半年ぐらい、まあ、4ヶ月半年ですかね、ありますけど、あのこれからどんどんきつくなります、本当に。もっともっと悩むし、だけどその悩みさえも振り返った時に、あの時悩んだかなって笑えるように、あの今できること一個一個やってってください、応援してますんで、これからもよろしくお願いします。やっぱりしっかりこのユーザーさんに語りかける感じが全然違いますね自分のチャンネルですから、ね、あ、そう、言いやすい、それはありますからね、はい、そうですね、はい、ぜひお願いします。え、僕いません、もちろんです、もちろんです、もちろんです。そ
そうですね。僕じゃあちょっと哲学的な話していいですか。ぜひぜひ。やっぱりなんかなんで勉強なんかしないきゃいけないんだって、うん、でやっぱそこでモヤモヤしてる人多いと思うんですけど、うん、あのね、トマの一徳さんっていう、うん、まあ、日本の哲学者、教育学者がいるんですけど、勉強するのは何のためっていう中高生向けの本があるんです、うんうん、それね、もしちょっとあの病んだら読んでもらいたいなと思うんですけど、うん、非常に単純明快にね、綺麗に答えてくれていて、まあ、それはもちろん哲学的なバックグラウンドがあるんですけどね、まあ、自由を得るためのものということなんですよね。で、自由って、まあ、この現代日本においてはすごく当たり前のものとして享受されているので誰も意識してないんですけど、自由に生きれるってことはすごい尊いことなんですよね。ちょっとお隣の国とか、うん、まあ、世界中に目を回してみれば全く自由がない国ってあるんですよ。だからよく女は僕の自由じゃないですかとか、結構言う若者がいますけど、その自由は全然当たり前じゃない。もうすごい歴史的なこの人類2000年の上の血みどろの争いの上に成り立ったすごいデリケートな概念なんですよ。で、日本は幸いある程度それが実現されている社会なんですよね。で、ただ自由っていうのはその無条件に与えられるものじゃなくて、一定のやっぱ力を伴わないとダメなんです。で、日本人にはこの感覚が乏しいと言われてるんです。なんでかっていうと、まあ、フランス革命とかが、先生おかしいですよね。そうですね。まさにその自由とかをこう市民の力でもう本当に血を流して得た。だからヨーロッパっていうのはその思想がすごい進んでるんですよ。でもやっぱ日本っていうのはこう戦争に負けて、第二次世界大戦で戦争に負けてアメリカからガーッと輸入されたような形でオートで入ってきたので、その市民の力で自由を勝ち取ったっていう歴史を持ってるわけなんですよ。だからあんまりちょっとピンとこないところもあるんですよね。ただ実際に力がすごく必要で、すごく分かりやすい例で言うと、例えば極論読み書きそろばんができない、教育を受けてた、勉強しなかった、これって全く自由じゃなくなるわけですよ、うん、日本の社会において、もう全然どっちかというともう搾取される人生が目に見えてますよね。それも程度問題の差で、読み書きそろばんができなかったらそういうレベルだけれども、やっぱりその高校の範囲すごい難しいと思います、中学で、ね、で大学に入ったらもっともっと難しい。でもそれを苦労しながらでもその身につけていくってことは、その自由に生きる、すなわち自分はこういうふうに生きたいなという人生ですね、うんうん、ないしはもっと消極的な考え方で言うと、こうは生きたくないっていう人生も、ある種それはそれ以外の自由を手に入れたいという機会なので、それがその手に入れられる自由が増えていくというプロセスなんですよね。だからそれはもうやった分だけこういうふうに生きたいと。だからね、ムンディ先生みたいなこのこういう活動をするとか本当に自由ですよね。、うん、これはやっぱりもう培っていきたい。そう、世界史の勉強はそうですね、勉強してきたことがこういう形になるから、それはありがたいですね。で、林先生もすごいいろいろ苦労されてきて、はい、その中でこういう活動されていて、うん、もうトップを走り続けるっていうのは本当に物理的にやもんね、教育ですよね。まさにこの自由の王道ですよ、ね、本当ですね。でももうやる気先生はしかないですよ、数学といえばやる気先生ですから。やる気先生だってもうなんかずっと結構悩まれてましたもんね、どうやったらうまくいくんだろうとか、うん、でもなんか結構やっぱ塾にも、うん、別に YouTube がどうとかじゃないけど、もうやっぱ塾で役立ったことをシェアしていったらいいかなっていう答えが見えました、うんうん、ですから皆さんもこのやってる勉強つらいかもしれないですけども、うん、これをこの1ページ覚えたら、その自分の人生の自由度が1ページ増えるんだというふうに考えてもらえるとですね、うん、残りの、まあ、ラストスパートというか期間、うん、ちょっとやる気出てくるんじゃないかなと思いますね。こんな感じでどうでしょう。はい。さすがです。いやいやいや、てか僕が締めってのおかしいよね。林先生が締めにする。全然全然。ミスりました、最後。全然全然全然。時間的にはちょうどですね、55分。55分ですね。ですね、うん、じゃあ最後なんか5分くらいで、本当に今ので、うん、締めっていうことにして、はい、適当な話します。適当な話。話がペイだったんですか。楽しかったですね。あっという間、ね、終わってしまえばあっという間で。そうですね。はい。そうですね。はい、先生の、はい、YouTube 収入知りたいんですけど。それこれで言っちゃって。言っちゃダメです。あ、でもなんか前おっしゃっ
ってなかったですよ。テレビとかで1年前ぐらいの、額、具体的に額言われるとすげえ怒られるんで、はい、から、あ、じゃあ、やっぱり、はい、なんだろう、いいねとかそういう感じでもいいですあー、感情いや、ちょっと、そんなでもないよとか、あー、どうなんですかね。まあ、単純だから子供、お子さん2人、はい、これ生活できるかどうか、YouTube だけで、だけで、あー、贅沢せんかったらできます。あー、ほんと、すごいすごい。あとしても住んでる田舎なのがあるんですよ。だから群馬って田舎で、都会、そうなんですか、ね、あと群馬の田舎なんで、東京とか絶対無理ですよ、住めないですけど、まあ、田舎だから、そのまあ贅沢しなければ、まあ、いけるかなっていうのもありますけど、だから、東京高いっすよ、ね、そう、本当に行って、そう、読みのり、5分でする話題じゃないです最後、俺ね、最後かき、してくださいここにしかもね、結構、ま、ここで出るかと思ったら、まさかの、トラックで振られるでもそうですね、うん、ただまあ今回も韓国行っていろんな YouTube さん、まあ額は聞かないんですけど、ただもう話してる感じだとやっぱりすげえっすよ、多分ゼロが1個違うんだろうな、そんなにすごいこれでも、ね、そう、教育 YouTuber ってなかなかね、そう、もともと勉強に興味があるっていう人の時点ですでに、そう、そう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 、最初が絞られてるし、あと僕がやっぱりいつも思うのは、ユーチューバーさんってそんな YouTube 収入だけっていうよりは、うん、スポンサードな部分で、うん、お金が入ってきたりすると思うんですよね、うん、企業が。教育 YouTuber って、うん、じゃあスポンサーになる人誰なのかって言ったら、うん、あれでも河合塾とか寸大がスポンサーになってくれるわけないわけないですよね、うん、そこがないからなかなか苦しいという、うん、最後の部分めっちゃお金の話してああそうですよね、まあ、大丈夫、まあ、続けられへんもんね、お金入らない。韓国行ったらちょっとこう共有すると、ええ、日本の教育 YouTube、うん、YouTube の教育分野って日本すごい遅れてて、遅れてるの、とりあえず海外のも普通にあるんですよ、ね、インドかな、インド人の教育 YouTuber、東京350万人が普通にいたりとか、インドネシアも100万人とかいたりとかして、うん、割と普通にしかも公教育に入っていけてるところもあるんですよ、はい、やっぱ日本はまだその公教育、まあ、学校の先生によりますけど、うん、自分の、あ、そう、うん、自分の動画ってほとんど分かれてて、学校の先生が結構がっつり使ってくる先生もいっぱいいるとしてあるんですけど、逆にあんなん見るなってこう排除させる先生もいる、ね、あ、なるほどね、やっぱそういう風潮がすごく強くて、うん、でまあ、それは Google さん的にもすごく今教育を日本でこれを定着させたいっていう力が出てるので、うそ、 Google さん僕に声かけて、 Google さんそうですよね我々をちょっとバックアップ、実際稼ぎにくいのは事実だと思います、教育分野は、うんうん、稼ぎにくい、再生産伸びないですし、僕なんてだってダメですよ、本当にジュース買えるかぐらいなんですよね最初そんなんですから、ね、本当にそうだけど、多分まあこれからあと2年、3年経った時には、うん、もうちょっと今の現状が変わって、うんね、てか変わってる状況にしなきゃいけないと思ってますし、うんうんうん、Google さんがでもちょっとそこ興味持ってくれてるんだったら、ちょっと、Google さんもめっちゃ教育欲しいですよね、今。めっちゃ欲しますよ。しかも、日本だけじゃないですかね。確かに、くだらないコンテンツが多すぎて、うん、こんなんじゃダメだとは思ってるんでしょうね。いわゆるいわゆるその YouTube、YouTuber 界全体が。うん、だから、まあ、そうですね。くだらない、ちょっとうんって言えないですけど、ちょっと。連れてってもらってるから、ね。まあ、エンタメがメインですからね。そうそうそう。だから、そこを。エジュターテインメントみたいな言ってましたね。言ってなかった。レガシーとして残るものって、やっぱり、教育とか。もっと高教育に YouTube 動画入っていけるように、うん、多分それが自分は今それが自分の役目だと思ってるので、本当にそうですね。配信が高教育 YouTube 界をそこ上げして、そこ上げして、そう、ちゃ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 やめましょう。なんで最初と最後こんな感じで終わるんですか。そうそう。僕はなるべくいろんな先生たちを、まあ、学びというんですね、まあ、授業体ですね。まあこれはもう要はマナビーの先生って言い方してないんですよ、絶対に、うん、はい、それは我々は全然雇用してる立場でもないですから、うん、だからなんかイメージ的にはこう弁護士さん の、うん、事務所みたいな感じですね、基本的に独立してるんですけども、まあ、みんなで一緒にやれるこの出す場があると、うん、みんなそこに集まってくるとスケールするよねっていう考え方でやってるんですけど、まあ、ちょっとまだまだ道半ばですけどね、うん、それで Google さんぜひ声かけていただければちょっと早く硬い話になっちゃって楽しかったですもん、ね、いや
まあそんな感じでね、うん、ちょっとこれからも頑張っていきましょう。頑張りましょう。はい、最後いい感じで呼び乗り君。呼び乗り君が。呼び乗り君はだからね、次の。じゃあ第2回。第2回。来てもらって。はい。やりましょうか。呼び乗り君もすごいですよ、でも。すごいですよね。本当にすごい。うん。やっぱあの大学の範囲であんだけのファンってなかなかできないですよ。もう戦略的に出してますよね、なんかね。そうですね、はい、その辺また裏で、そうですね、ビールでも飲みながら、はい、ビールでも飲みながら。じゃあ、ありがとうございます。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。最後ピースでお願いします。最後ピースピース。誰かで、あの、勝ちしなきゃいけないよ。勝ちしなきゃいけない。そうそうなんや。そうです、そうです、これで。ライブマッチだけれども、ブンディーチャンネルはもうちょっと続いているので、そうです、一部の地域が、あ、そうです、そうですね、これでおしまいになりますが、ブンディーチャンネルはあと30秒ぐらいはやってるんじゃないかなというふうに思います。じゃあ、ブンディーチャンネルの方でも、さようなら。はい、さようなら。バイバーイ。はい。